はい、お願いします。定刻となりましたので、ただいまより第2回持続可能な物流の実現に向けた検討会を開催いたします。ご多忙のところご指摘賜りまして誠にありがとうございます。本日は対面での開催とし、発表者オブザーバーの方はオンラインにてご参加いただいています。また YouTube を用いての同時中継を行っております。配布資料の確認をさせていただきます。議事次第の下の方に配布資料とありますが、資料1、改順基準告示の見直しについて、資料2の1、事業者発表資料、松浦数運株式会社、資料2の2、事業者発表資料、近海優先株式会社、資料2の3、事業者発表資料、日本貨物鉄道株式会社、資料3、物流の2020年問題の影響について、公益社団法人全日本トラック協会、資料4、物流2020年問題の影響について、株式会社 NEXT 総合研究所、参考資料1の1、自動車運転者の、労働時間等の改善のための基準のあり方について取りまとめし、参考資料1の2、改善基準告示の見直しについて、参考資料となっております。事前に事務局から資料を送付させていただいておりますが、不足があります場合には事務局までお申し出ください。またご発言がある場合には挙手でお願いいたします。事務局から指名いたします。本日参加の指名、委員、オブザーバーのご紹介、当日出席者一覧を持って返させていただきます。なお本日、北条委員につきましてはオンラインにてご参加いただいております。また河野委員、二村委員につきましては、ご欠席となっております。それでは以降の進行につきまして、根本座長よろしくお願いします。おはようございます。おはようございます。それでは議事に入っていきます。今日の検討会においては、特に労働基準法関係の動向について、関係省庁関係事業者からお話をお伺いし、前回議論いただいた物流に関連する課題をさらに深掘りしていきたいと思います。なお質問については、3、意見交換の際にお願いしたいと思います。それでは早速進めてまいりましょう。議事1、自動車運転者の労働時間等の改善のための基準、いわゆる改善基準告示の改正に係る検討状況について、厚生労働省からご説明をいただきます。厚生労働省労働基準局監督課長、竹野様、よろしくお願いいたします。はい、おはようございます。厚生労働省労働基準局監督課の竹野と申します。よろしくお願いいたします。改善基準告示の見直しについてご説明をいたします。資料1の1ページをお願いいたします。あ、次のページお願いしできますでしょうか。あ、竹野課長すいません、ちょっと最初音が入ってなかったので最初からお願いしてもよろしいでしょうか。あ、失礼いたしました。厚生労働省労働基準局監督課長の竹野と申します。よろしくお願いいたします。改善基準告示の見直しについてのご説明させていただきます。まず1ページでございます。改善基準告示の制定経緯と主な内容でございます。トラックなどの自動車運転者につきましては、従来から長時間労働の実態が見られ、その改善が求められてきました。自動車運転者の労働時間等の改善のための基準、いわゆる改善基準告示ですけれども、こうした自動車運転者の労働条件の向上を図るため、その業務の特性を踏まえ、すべての産業に適用される労働基準法では規制が難しい拘束時間、休息期間、運転時間などの基準を定めたものです。制定の経緯としては、昭和42年に局長通達が策定され、その後の見直しを経て、平成元年に大臣告示の形式にすることで労使が合意をし、改善基準告示が策定されました。この告示では、トラック、バス、タクシーといった業態ごとに基準を設けておりまして、例えばトラックに適用される主な内容としては、1ヶ月の拘束時間は293時間、1日の拘束時間は原則13時間、で最大16時間などとなっています。施行にあたっては、労働基準監督署において監督指導を行うほか、国土交通省とも連携をし、労働基準監督署と運輸局との合同監督や、違反事案の相互通報を行っています。2ページをお願いいたします。
はい。今回の改善基準告示の見直しの経緯です。平成30年に成立しました、働き方改革関連法に基づき、一般の労働者については、平成31年の4月から、時間外労働の上限規制が適用されています。で、一方、自動車運転者については、上限規制の適用が5年間猶予されており、令和6年4月から適用されることになります。これに伴い改善基準告示についても見直しが必要になることから、厚労士三者構成の労働政策審議会のもとに自動車運転者労働時間等専門委員会を設置し議論を進めてきました。議論にあたっては働き方改革関連法の国会付帯決議において過労死等の防止の観点からの見直しが求められていること、それから特に道路貨物運送業は過労死等の労災支給決定件数が最も多い業種であることを踏まえ検討が行われました。付帯決議等について参考資料につけておりますので、後ほど適宜ご参照いただければと思います。で、検討の結果本年9月8日のトラック作業部会で見直しの内容が取りまとめられ、9月27日の専門委員会で最終取りまとめがなされました。今後は本年12月に告示の改正を予定をしており、周知などを行った上で令和6年4月に時間外労働の上限規制と改正後の改善基準告示が適用されることになります。3ページお願いいたします。専門委員会の委員名簿でございます。公益代表と各業界の労使で構成されます。一番右がトラック作業部会につきましては、公益代表として本検討委員会の委員でもある首都委員、それから使用者代表として本日発表者としてご出席いただいている真渡委員にご参加をいただきました。4ページお願いいたします。参考で時間外労働の上限規制と拘束時間などの説明です。左側は時間外労働の上限規制です。一般労働者については原則として月45時間年360時間、また臨時的特別の事情がある場合の例外として年720時間、1ヶ月100時間未満、複数月平均80時間、原則の月45時間を超えられるのは年6ヶ月までといった規制がございます。一方、自動車運転者については年960時間の上限のみとなっており、1ヶ月100時間未満などの規制は適用されません。右側は拘束時間と休息期間でございます。一般労働者は労働基準法に基づき労働時間が規制をされますが、改善基準告示では自動車運転者について拘束時間の基準を定めています。拘束時間とは労働時間、休憩時間、その他使用者に拘束されている時間を言い、労働時間には運転整備などの作業時間や荷待ちなどの手待ち時間が含まれます。また休息期間とは使用者の拘束を受けない期間を言います。左下に年や月の拘束時間を考えるにあたっての、基礎的な計算式を示しております。年間の法定労働時間は週40時間 ×52 週で、2080時間、で1年間の休憩時間は1日1時間 ×5 日 ×52 週で260時間、でこれらを足し合わせると2340時間になります。この2340時間に時間外労働の上限である960時間を足し合わせると3300時間になります。これを12で割ると月当たり275時間になります。これらの数字を念頭に置きながら見直し案をご覧いただければと思います。5ページをお願いいたします。本年9月27日の専門委員会報告については参考資料に全文をつけておりますけれども、その構成を示したものでございます。1がタクシーの取りまとめ内容、2がトラック、3がバス、4がその他となっております。本日は2のトラックと4のその他についてご説明をいたします。6ページをお願いいたします。ここからがトラックにかかる改善基準告示の見直し内容です。現行左側見直し案を右側に記載しています。まず1ヶ月の拘束時間です。現行は1ヶ月293時間まで、また労使協定により年6ヶ月までは年間の総拘束時間が3516時間を超えない範囲で1ヶ月320時間まで延長できるとされています。
見直し案では原則として年間3300時間かつ1ヶ月284時間まで、例外として労使協定により年6ヶ月までは年間3400時間を超えない範囲で1ヶ月310時間までとされています。この原則の年間3300時間が時間外労働の上限規制の960時間に対応した水準になります。現行からの減少幅ですが、年間では3516時間から原則3300時間ということで216時間の減少、1ヶ月の原則は293時間から284時間で9時間の減少、で1ヶ月の例外は320時間から310時間で10時間の減少となっております。その上で284時間を超える月が3ヶ月を超えて連続しない、また1ヶ月の時間外休日労働時間数が100時間未満となるよう努めるといった内容が加わっております。7ページをお願いいたします。はい、1日の拘束時間でございます。現行は原則1日13時間まで、延長する場合でも最大16時間までとされており、1日15時間を超える回数は週2回までとされています。見直し案では原則の13時間は同じですが、最大は15時間で1時間の減少となっています。一方で丸2の部分ですけれども、長距離貨物運送でかつ休息期間が住所地以外の場所であるもの、すなわち外泊を伴う場合ということでございますけれども、この場合には拘束時間を週2回に限り最大16時間とすることができる例外がございます。趣旨については次のページでご説明をさせていただきます。それから拘束時間が1日14時間を超える回数をできるだけ少なくするよう努めるものとし、通達で週2回以内を目安として示すといった内容になってございます。8ページをお願いいたします。1日の休息期間、いわゆるインターバルというものでございます。これについて先ほどの1日の拘束時間と表裏の関係になっているものでございます。現行は継続8時間以上とされております。見直し案では、継続11時間以上を基本とし、9時間を下回らないとされています。丸2の部分ですけれども、例外として、長距離貨物運送で外泊を伴う場合には、週2回に限り8時間とすることができるとされています。この場合、運行終了後に継続12時間以上の休息期間を与えるとされています。でこの例外につきましては部会での議論におきまして、同じ貨物運送でも長距離と近中距離で、実態が異なるといった指摘でございますとか、外泊、例えば車中泊をするような場合に、そこで長期間の休息を取るよりは運行を早く終えてから、まとまった休息を確保する方が良いといったようなご指摘があった中で、このような例外を設けることとされました。以上は1年間や1ヶ月の拘束時間が短縮されたことと、1日のインターバルの時間が確保されたことが今回の改善基準見直しの主なポイントとなります。9ページをお願いいたします。ここから少し細かい内容になります。まず運転時間と連続運転時間でございます。運転時間につきましては、2日平均で1日9時間、2週平均で1週44時間となっておりまして、これについては現行通りでございます。次に連続運転時間でございます。連続運転時間とは中断することなく連続して運転する時間を言い、現行では4時間までとされています。この中断につきましては、1回が連続10分以上かつ合計30分以上とされており、例えば2時間運転し、10分中断し、で2時間運転したら20分の中断を挟まないといけないということになります。見直し案ですが、ポイント3点ございます。まず中断の10分以上という部分について、おおむね10分以上と幅のある形になりました。このおおむね10分については、10分未満の中断が3回以上連続しないことなどを通達で示すこととしています。次に河川を引いております当該運転の中断は原則休憩とするという部分でございます。これは現行の中断については、煮詰み荷下ろしなどの作業をさせても良いというような解釈になっておりまして、それだと休憩が取りにくいということで、できるだけ休憩を取っていただく観点から、このような形になってございます。さらに例外として、サービスエリアなどに駐停車できないことにより、やむを得ず連続運転時間が4時間を超える場合には、30分まで延長できるとの内容が加わってございます。10ページお願いいたします。
例外的な取り扱いでございます。事故などの予期しえない事象に遭遇し、遅延が生じた場合には、客観的な記録が認められる場合に限り、1日の拘束時間、運転時間などの規制の適用にあたって、その対応に要した時間を除くことができるとされています。具体的な事由としては、下の A から A までにございますけれども、車両が故障した場合でありますとか、乗船予定のフェリーが欠航した場合などが示されてございます。11ページをお願いいたします。はい、分割休息の特例でございます。休息期間インターバルにつきましては現行では8時間以上とされておりますけれども、業務の必要上8時間以上の休息を与えることが困難な場合には、一定期間における全勤務回数の2分の1を限度に休息期間を分割して与えることができるとされています。分割された休息期間は1回あたり継続4時間以上で1日合計10時間以上とされておりまして、一定期間は最大でも2ヶ月程度とされています。また3分割も認められるとされております。このため現行では2分割する場合は4時間と6時間または5時間と5時間といった形になります。また3分割する場合は下限が4時間となりますので、この図にあります通り、4時間かける3ということで合計12時間になります。見直し案でございますが、ポイント4点ございます。1点目は、現行の1回あたり継続4時間以上という部分が、継続3時間以上になります。このため見直し後は、3時間と7時間といった、2分割が可能になるということでございます。2点目は、一定期間の限度が、2ヶ月程度から、1ヶ月程度に短縮されるということでございます。3点目は、3分割の場合は1日合計12時間以上というふうになります。このため図にあります通り3時間、3時間、6時間の分割または3時間、4時間、5時間といった分割が可能になるということでございます。4点目は一番下ですけれども、休息期間が3分割される日が連続しないよう努めることとされてございます。12ページをお願いいたします。2人乗務の特例でございます。現行では運転者が2人乗務し、体を伸ばして休息できる設備がある場合に拘束時間を20時間まで延長できるなどの特例が設けられています。見直し案ではこの特例を維持した上で、さらに車両内ベッドなどの一定の要件を満たす場合には拘束時間を24時間または28時間まで延長できることとされております。これにつきましては作業部会の場で使用者の代表から馬筆輸送、競走馬の輸送の実態について説明がございまして、その実態を踏まえた特例の内容となってございます。13ページをお願いいたします。確実勤務の特例でございます。現行では、2歴日における拘束時間は21時間まで、勤務終了後20時間以上の休息を与えるなどの特例が設けられておりますけれども、これについては現行通りとなってございます。14ページをお願いいたします。フェリー特例でございます。現行では、乗船時間は原則として、休息期間として取り扱うといった特例が設けられておりますけれども、これについても現行通りとなっています。以上がトラックに関する改善基準告示の見直し案の、取りまとめ内容ということでございました。15ページをお願いいたします。はい、見直し内容の周知、運用状況の把握などについてでございます。9月27日の専門委員会報告の4その他の部分でございますけれども、専門委員会や各部会で指摘があった事項のうち、改善基準告示の内容そのものではない運用面などに関する指摘がございまして、これらをまとめて記載しております。大きく3点ございます。まず1点目は荷主などの関係者に対する周知です。告示改正にあたっては荷主、元請け運送事業者などの発注者、貨物自動車利用運送事業者などに関係省庁と連携し幅広く周知することが適当とされております。でまた2つ目の丸でございますけれども、トラックに関しては過労死などの労災支給決定件数が最も多い業種であることを踏まえ、改正後速やかに発着荷主などに対し長時間の荷待ちを発生させないことなどについて労働基準監督署による要請を実施することが適当などとされてございます。これについては次のページでご説明をいたします。
2点目は、いわゆる白ナンバーや個人事業主などに対しても周知がなされるようにすることが適当とされてございます。それから3点目は運用状況の把握などについてでございます。2つ目の丸に各部会での指摘を記載しております。実態調査は調査対象の属性を分類した上で実施すべき、といったことに加えまして、3つ目のポツでございますけれども、長時間の荷待ちが告示の遵守に与える影響、行政による荷主対策の実施状況、それから商慣行の改善状況についても把握し検討を行うべきといったことが記載をされております。その上で、適用後3年を目途に調査設計などを含め、見直しに向けた検討を開始することが適当とされてございます。16ページをお願いいたします。はい。トラックに関する新たな取り組みとして、発着荷主などに対し長時間の荷待ちを発生させないこと、それから担当者に改善基準告示を周知することについて、労働基準監督署から配慮を要請することとしております。労働基準監督署が立ち入り調査を行った際に荷主の情報を得るということがございますので、そのような情報をもとに発着荷主等に対し要請を行うことが1点、もう1つは厚生労働省の方ホームページの方で、目安箱的な形で情報収集をすることとしておりまして、そこで収集した情報をもとに、これも発着人主などに対して要請を行うということとしております。でこうした情報を国土交通省の方にも提供するということで、国土交通省からの働きかけにも使っていただくということとしてございます。で改善基準告示を遵守をして、労働条件の向上を図るためには、その荷主都合による荷待ちなどの発生を避ける必要があるということでございますけれども、それには発着荷主などの協力が必要不可欠ということで、トラック作業部会の方でも労使双方から強いご意見がございました。こうしたご意見があった中で、労働基準監督署においても、このような取り組みを開始することとしたということでございます。厚生労働省の説明、厚生労働省からの説明以上でございます。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。それでは続きまして、物流事業者による取り組みの状況と課題、さらに、荷主をはじめ、関係者の協力を得ながら進めていく必要がある事項について、トラック、内航海運、鉄道貨物、それぞれの事業者から説明をいただきます。まず、松浦通運株式会社代表取締役、真渡様、よろしくお願いいたします。はい、松浦通の真渡ですけども、聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。はい、それでは説明させていただきます。九州におけるトラック輸送の現状と課題ということで、いろんな資料を取りまとめておりますので、ちょっと時間、長くなるかもしれませんけども、よろしくお願いいたします。それでは1ページをお願いします。ここで見ていただくと分かりますように、産業別の生産額シェアはもう圧倒的に第一産業のシェアが高いというのが見て取れます。2ページをお願いいたします。このパーセンテージ書いてありますけども、域内出荷は約4割、それからですね、関東それから近畿に大体4割ぐらい出荷をしているということで、必然的に長距離輸送が多いという現状であります。3ページお願いします。簡単に書いておりますけども、そこの片道1100キロもしくは宮崎だと1400キロぐらいありますけども、時間はですね、これは全線高速で走ってもこの15時間とか19時間がかかるということで、時間外労働の960時間規制というのが、厚生労働省さんの方からお話ありましたけども、全線高速で走ってもですね、とにかく15時間以上はかかってしまうという現状がありますので、新しい改善基準告示を守っていこうとすればですね、さらに日数がかかるというのがお分かりになるかと思います。4ページお願いいたします。九州の事業者はですね、5割以上の車両を長距離輸送に投入をしていると
ということでありまして、また全都庁の調査ではですね、時間外労働の960時間を超えるドライバーがまだやっぱり事業者で3割程度いらっしゃるということが明らかになってます。はい、5ページお願いいたします。これ見ていただければ分かりますけども、長距離輸送ではですね、4泊以上のドライバーが4割を占めているということで、まあ、長い拘束時間が課題になりますし、また長距離運行を行うドライバーさんは8割以上が40歳以上という実態でありまして、いかにですね、長距離輸送を担う若年ドライバーを確保するかということをこれから考えていかなければならないというのが課題であります。6ページお願いいたします。これから の資料はですね、10月3日に開催された成果物流標準化検討会で報告された資料を援用させていただいておりますので、ご覧になってください。6ページではですね、やはり市場、それから産地、それぞれで長い待機時間、荷積み、荷下ろし時間が発生していることが分かります。で、その上にですね、荷積み、荷下ろしのいずれも複数箇所をドライバーが回っているということで、さらに待機時間、200時間に長い時間を費やしていると。いうことがデータでも裏付けられたと思います。7ページをお願いいたします。ここに何箇所も下ろしたりとか1箇所でも30分以上かかるということが表に出てると思います。8ページをお願いいたします。パレット積みの輸送が6割という表示がありますけれども、そのパレット自体がですね、標準化されたパレットではなくて、雑パレットを利用した輸送、それからもしもその標準化されたパレットを使ったとしても、到着地でですね、例えば市場で、向こうのパレットに積み替えてくれというような要望もありましてですね、まだまだ課題は多いのかなと。いうふうに考えております。9ページお願いします。ここで荷主さんに対する要望を聞いてありますけども、8荷主さんに対してはやはり運賃料金体系、標準的な運賃にいただきたいというのがあるんですけども、とにかく運賃料金体系が油代もそれから標準的な運賃も含めてですね、まだまだ追いつかないという現状でありますし、パレット化をとにかくしてほしいと、いまだに手積み手下ろしが散見されるということで、ここをお願いしたい。それから着荷主さんに対しては荷受けされる前にですね、人数を待機していただいているとかもいい方だと思うんですけれども、実質的にはもう我々の運転手だけでやれというようなことも多いので、荷受け人数の増員や荷下ろしは荷受け側でちゃんとやってくださいと、我々車上渡しっていうのが原則なんですよということを強く訴えたいと思います。これは農水産物に限らずですね、同じような課題は抱えている事業者というのは一般雑貨を運んでいるところも多いというふうに考えております。10ページお願いします。ここで荷主さんへの要望というふうに書いてますけども、ドライバーがやっぱりですね、手積み手下ろしをまだしているということだと、もう若い方も含めて入ってきません。ですから少なくともやっぱり手荷役の削減というか、手荷役をゼロにするというのが、必須だと思いますし、またパレット化の定着をですね、図るとともに、やっぱりレンタルパレットさんをうまくこう戻していくと、ラウンドしていくという仕組みが一番大事なのかなというふうに思ってます。次の11ページをお願いいたします。
リードタイムの延長ということですけども、先ほど申し上げたように、全線高速というのはもう今、我々ありえない状況なので、下道を走ったり、それから途中途中で高速を使ったとしてもですね、途中で、市場に何箇所か下ろしていくという形で、行きますので、そういうそのリードタイムを今の時間にプラス1日していただきたいと。というのが我々の要望であります。それでですね、やっぱり余裕を持った配車や確実な車両の手配ができるということもありますし、やはりですね、締め切り時間のですね、前倒しをされたりとか、それから必要ないと思われるような着時間指定、現実に言うとですね、ちゃんと着時間に行ってもですね、そこからまた着任さんに待たされてしまうというような状況で、着時間しても必要ないんじゃないかなというふうに思われることが多々ありますので、やっぱり、余裕を持った配車 をすることでですね、リードタイムを1日プラス1日延長していただくと、積載率の向上にもなるということで、昨今どうにかして労働生産性、ともに積載率も上げていこうという議論がありますけども、こういった面でもですね、寄与できるんじゃないかなというふうに思います。次に予約システムの導入ですけれども、予約システムをうまくこう導入していただくと、ちょっとその前のとこなんですけども、はい、荷待ち時間の削減に資するということはあるんですけども、受け入れのとこの予約システムがバラバラなんですよ。運転手のどのメーカーさんの携帯にもですね、どの携帯にもちゃんと予約システムが入ってくるように、これはどこかで統一するか、どれでも入れるようにしていただくかじゃないと、それぞれ入る市場さんに合わせて、倉庫に合わせてですね、携帯を変えないかみたいなバカなことがないようにしていただきたいなというふうに思います。それからもう一つ、積み込み先、それから荷下ろし先の集約です。農水省さんの調査結果でもありましたけども、荷物が小ロット化しているためにですね、複数箇所で積んで複数箇所で下ろすというようなことが多くなってきておりますので、今全農さんの方でもですね、実証実験を重ねていただきながら、集約化というふうに、一箇所にまとめていただいているという部分、ストックポイントを産地側でも消費側でも設けようという動きがありますので、ぜひそういった動きに対してですね、ご支援を願いたいなというふうに思っております。12ページお願いいたします。はい、先ほども申し上げましたように、全農さんにはですね、運べないリスクというものに理解をいただいておりまして、この事例は昨年の九州で、実施をした取り組みであります。実証実験ではありますけども、福岡の物流事業者の拠点を活用して、福岡佐賀長崎の成果物を対象に共同輸送の実証実験をしていただきました。で、この実証実験を通じてですね、荷積み荷下ろし時間の短縮、もちろんパレットを見ていただければ分かるようにパレットで動いてます。それから積載率の向上などが、実証されていることからですね、このような取り組みが定着をして、全国に拡大していくということを期待していますし、この後申し上げますけども、やはりパレットを使うとですね、入り目が減ると言われる産地の方も多いもんですから、そこのとこも同時に解消できればなというふうに考えております。それでは次お願いいたします。13ページ、はい、車両総重量35トン車開発に向けた検討をお願いしたい。その理由はですね、
セミトレーラーでは車両総重量44トンの走行が可能なんですけれども、運転が難しいとかですね、もう一つは免許が別に必要になるということでですね、なかなかその若年層の方から敬遠される傾向にあります。ただ現在19歳で大型免許が取得できるようになりました。ですから大型、いわゆる大型トラック10トン車というですね、大型トラックがニーズが高まってくるというふうに考えますと、そこに現行走軸重10トンまでというふうに書いてありますけども、例えば、軸重が9トンだとするとですね、3軸のトラックだと27トンですから、今総重量が25トンで、これをですね、4軸同じ軸重を9トンとして、4軸にすることで全体で36トンで、だいたい車両総重量で35トンぐらいまでの単車ですね、これができないかなと。それからもう少し欲張って言うと、 T11 型のパレットがですね、現状は16枚しか並びません。1層で片側8枚、両側で16枚ですけども、これを1層で片側9枚、それから両側で18枚、これは1メーター程度車両を伸ばせばですね、総重量35トンで、パレットが18枚乗るようになるのかなと。それから、まあ、お気づきのようにワンパレット1トン今乗りません。16パレットでもですね、1トンだともう16トンになりますけども、車両の自重と仮装も含めてですね、12、3トンありますから、今16トン乗らないんです。これをその35トンまで伸ばすことによってですね、ワンパレット1トンまで18トン乗せれるように、ならないかなと。これはドライバー不足への対応もさることながら、環境負荷低減の観点からも有効だというふうに思っておりますし、積載効率を上げることについてもですね、荷主さんの要望からもですね、例えば18トン丸々乗るということもありますし、重量のない容積が勝ってる大きい荷物もですね、単車で運べるんじゃないかなということも考えておりますんで、これからいろんな、SDGs とかですね、いろんなことを考える上でも、こういった総重量の規制緩和というものも進めていただければなというふうに思っております。これも総重量20トンから25トンになって以来ですね、もう二十数年経ってると思いますんで、そろそろ道路も良くなりましたし、そういったこともぜひ考えていただきたいと思っております。最後に14ページをお願いいたします。従来はですね、より早くより安くサービスよくというのが、まあ、我々に物流業者に言われる当たり前の言葉でありましたけども、これからはちょっと考えを変えていただいて、災害時にも対応可能なサステイナブルな、時間的余裕を持っていただきたいこと、それからセグメントごとの最安値ではなくて、サプライチェーン全体を通してですね、全体最適な運賃料金を収受をしたいと。これは標準的な運賃がですね、時間あたりのやはり我々の労働者の賃金を最大にしていきたいというふうなものと合ってるのじゃないかなというふうに思います。それからより短い時間で物流を完結できるような、まあ、パレットであったり、物流の DX であったりと、そういうものを進めて、社会体制のこの物流体制の再構築を図っていってほしいというふうに思っておりますし、まあ、我々物流業界もですね、それに合わせて変身をしていかなきゃいけないというふうに思っておりますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。以上でございます。はい、ありがとうございました。続きまして、
近海優先株式会社抵抗マーケティング室、副部長兼事業開発課課長中村様、よろしくお願いいたします。はい、皆様こんにちは。ご参加お疲れ様です。音声聞こえておりますでしょうか？はい、結構です。はい、ありがとうございます。近海優先株式会社抵抗マーケティング室の副部長の中村と申します。弊社は国内の海上航路を運航しております日本郵政の 100% 子会社でございます。拙い説明ではございますが、本日はどうぞよろしくお願いいたします。次のページお願いします。さて、今回は国内物流の円滑化を目指す内容で、物流業界の課題として目の前に迫りました2024年問題およびカーボンニュートラルに向けた温室効果ガス排出削減、これらについて弊社がお手伝いできることなど、およそ7つの項目でご説明差し上げたいと思います。次よろしくお願いします。はい、まず弊社が運行しております航路の全体図のご紹介でございますが、国内ロロ線の定期航路4航路運行しておりまして、京浜と仙台の間の輸出入品を運ぶコンテナ船を1隻配線しております。今回はですね、この国内の貨物輸送に身近にお使いいただけますこのロロ線の定期航路についてお話申し上げます。次のページよろしくお願いします。はい、すいません。皆様ご存知かと思いますが、ロール船とはロールオン、ロールオフの略でございまして、いわゆるフェリーと同じように車両をそのまま自走で船内に積み込む方式の船のことでございます。フェリーはドライバー様自身で船内に積み込んでいただくことが基本になっておりますけれども、ロール船は乗船も下船も私ども船会社の方の手配で上下船作業を任せていただけるのが基本となっております。次のページよろしくお願いします。はい、すいません。ちょっとデータが重いようで申し訳ございません。次に弊社ロロ線の航路の一例といたしまして、2019年に開設いたしました、敦賀と博多を結ぶ航路をご紹介いたします。中京関西北陸エリアと九州エリアを結ぶ幹線輸送は、すべて陸送の場合、おおむね 700km を超える長距離となりまして、2024年のドライバー様の労務管理における規制を当てはめますと、ドライバー様1名で走行しきるには非常に厳しい距離となって、配車や人材確保にご苦労される区間になるかと思います。そこで平日毎日運行のこの敦賀博多航路のご利用を組み込んでいただくことで、ドライバー様の休息時間の確保ができたり、厳しい配車グリーンの緩和が可能となります。さらに輸送中の温室効果ガス排出の削減というメリットも同時に生まれます。次のページよろしくお願いします。はい、すいません。弊社の定期航路でもう一つ問題解決のお手伝いができそうな航路をご紹介いたします。先日大型の新造船を投入いたしました、東京大阪沖縄の航路です。この航路はこれまで沖縄発着貨物に特化した輸送を司ってまいりましたが、今後は寄港地区間だった東京大阪間も営業区間として加えました。ドライバー従事者数の減少が、予想される未来に向けまして、関東圏と西日本をつなぐ国内で最も需要が高い幹線輸送に貢献させていただける取り組みとなっていると思います。次のページよろしくお願いします。
すいません、データがちょっと重くなっているようで申し訳ございません。はい、続きまして、現在、陸送トラックを主な手段として商品輸送されておられますメーカー様や物流事業者様に、私どもがどういったお手伝いをさせていただけるのかなといったご提案です。まず1つ目は、弊社のトレーラーをご利用いただく輸送のご提案です。メリットといたしましては、1点目はトラックよりも多量の貨物が一度に運べること。2点目は陸送部分について、周配地や最寄りの港を含むだけのエリアだけの近距離配車の方で済ませていただけること。3点目は海上部分や港の待機部分では排出ガスは発生しませんで、物流の環境改善に大きく貢献できる点です。なお、トレーラーを動かすヘッドの手配が厳しい方には、弊社の方でもご手配できるドアトゥドアの一貫輸送のオーダーも承っております。はい、ありがとうございます。次にお手伝いできる方法の2つ目でございますが、今輸送にお使いのトラックをトレーラーやコンテナなどに切り替えることなく、今使っているままそのままドライバー様もご一緒に労働船にお乗りいただく方法です。労働船は貨物船ですので、一般旅客のご乗船はできませんが、船をご利用いただくトラック輸送のドライバー様には、個室の船室とか、共同浴場も配備しておりまして、同じ便にご乗船いただけます。輸送品の管理体制などで、ドライバー様の途中交代ができない貨物であるとか、1回の輸送ロットの変換が難しい貨物なども、現状の集荷配送体制を変えないままで輸送いただくことが可能です。航海中はドライバー様の休息時間として労務時間のご勘をいただけますし、その間のトラックからの排出ガスも削減できる効果がございます。次、よろしくお願いします。これまでご説明したような方法をご利用いただきながら、一部海上輸送に切り替えていただけた場合、3つのメリットが期待できます。まず1つ目は、大きく排出ガスの削減ができ、海溝改善策として貢献できますこと。2つ目が、普段から陸上輸送以外の輸送モードも併用いただきますことで、おのずと BCP ルートを確保、訓練していることになりまして、災害や混雑時にも事業継続の体制が、お持ちいただけること。そして目先に迫った2024年問題や、今後予測されますドライバー従事者数の減少への対応策にもなること。皆様の物流事業にこのような効果が期待できると思います。次のページよろしくお願いします。次にこれまで私がさまざまな営業活動をさせていただいた中、荷主様が海上輸送へのご利用転換に踏み切れないなといった場面で、主にどのようなことがネックになったのかということについてお話しいたします。メーカー様の視点では、物流コストは商品の販売価格にも直結しますし、またお客様からは早期納入が商品の購買条件だよというご指示を受けられたり、商品の販売競争は非常に厳しいものだと重々承知はさせていただいた上で、今後の物流の効率化をスピーディーに進めるために可能な部分からぜひご協力いただければなと言える点はこの3つです。1つ目は輸送日程をまず伸ばしていただくこと。これ先ほどのご発表にもございましたが、これは輸送モードの選択肢を広げ、ゆとりある日程は事故も防げますし、結果として物流コストの削減にもつながる要素となってまいります。2つ目は幹線の小分け輸送を避け、周配地や輸送ロットをまとめていただくということです。近隣のメーカー様同士でご提携いただける状況があるなら非常に有効かと思いますし、先ほどのこれご発表にもございましたように、周配地の統合というのは非常に効率化につながると思われます。3つ目はバラの荷姿で今出荷されている貨物のパレット化をぜひ促進いただきたいということです。これがドライバーやターミナルの作業負担の軽減であったりとか、必要人員の削減にもつながります。先ほどのご発表にもあったように、サイズの標準化も重要でございます。これらのご検討は、モードに関わらず物流環境改善の第一歩かと感じております。そして次でございますが、物流改革として海上輸送をご利用いただくためにということで、そのような問題のある中で、弊社の敦賀博多航路をご利用いただく食品メーカー様の輸送の一例でございます。やはり当初、リードタイムの変更はメーカー様にとっては、大掛かりなオペレーションシステムの変更が伴いますので、ハードルが非常に高い状況でございました。
そこでまず中京関西から九州向けの輸送の改革に当たられることになりまして、弊社をご利用いただく物流事業者様からあるその食品メーカー様に対しまして、鍋つゆなどの季節の限定商品にターゲットを絞っていただいて、海上輸送のご提案をお進めいただきました。で、納期を急ぐ製品はこれまでの陸上輸送、季節品は納期延長と振り分ける形で、まず博多、敦賀博多航路をご利用開始をいただいております。メーカー様のご方針も重視しながら、まずできるところをチョイスいただいてご提案いただけたことで、物流ルートの改革に一歩踏み込んでいただけた事例となりました。次をよろしくお願いします。最後にですね、海上輸送を今後さらに快適に気軽にご利用いただける将来に向けての取り組みについてお話しいたします。ローロー船を運航する企業といたしましては、古くなった運航船について安全面の向上や荷役のスピード化、燃費改善をスペックに盛り込んだ新造船への代替を各社順次積極的に進めているところです。その際、船体を大型化することで、輸送困窮を回避できますし、環境への貢献度が高くなる輸送キャパシティの確保にも配慮しております。このような船体側の進化に伴っては、港湾側の設備の進化も必要な条件となりますが、関係官庁様および地方行政様におかれましては、現在私どもが利用させていただく港湾の中でも敦賀港が先陣を切る形で、大型船対応に向けての岸壁や配合地の造成、着岸装置の設置および宿運営の高機能 DX 化などにつき計画を進められています。海上輸送は手配が難しいと思われがちですが、そのようなことは全くございません。四方をせっかく海に囲まれた日本列島内の輸送について、陸上ルートだけにご負担をかけ続けていくことは非常にナンセンスだというふうに感じております。今後ますます機能的かつ安全に、さらに皆様にも便利にご利用いただける海上輸送にぜひご興味をお持ちいただけますと大変嬉しく感じます。最後になりましたが、次のページです。今回は慣れない発表で頼りない説明になってしまいましたが、ご清聴いただきまして誠にありがとうございました。私からの発表は以上になります。ありがとうございました。続きまして、日本貨物鉄道株式会社取締役兼常務執行役員経営統括本部長篠部様、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。日本貨物鉄道株式会社経営統括本部長の篠部でございます。よろしくお願いします。本日はこのような貴重な場を与えていただきまして、本当にありがとうございます。いただきました10分の時間の範囲内で、少し早口で駆け足になりますけれども、ご説明申し上げたいと思います。2ページ、3ページですが、まず2ページ、最初に本日を申し上げたいことを2ページにまとめております。そこをまずざっと流させていただいた後、4ページ以下の資料で補足説明させていただきたいと思います。本日は初荷主様、着任様に特にご理解いただきたいこと、あるいは連携をこれからさらに深めさせていただきたいトラック事業者様等に向かってお話を申し上げたいと思います。私どもの努力とご理解いただきたい点を申し上げたいと思います。まず第1点目ですが、国土交通省鉄道局におかれまして、この7月に今後の鉄道物流の在り方に関する検討会の中間取りまとめをいただきました。委員として、本日の根本座長、そして矢野先生、高岡先生、二村先生に委員になっていただき、貴重な取りまとめをいただきました。本当にありがとうございます。特に本日のテーマとも密接に関連いたします多モードとの連携の強化のために貨物鉄道輸送を徹底して使い勝手を良くする施策など重要な課題に対する提言をいただきました。これを踏まえて JR 貨物におきましては KGI、KPI をこれから設定をいたしまして、社会課題の解決に向けて取り組んでいきたいと考えてございます。2点目ですが、今のにも触れました通り、モーダルコンビネーション、モーダルコンビネーションという観点で、トラック等々のモードと連携を深めていきたいと思います。
日本商事業者様との連携強化を図ることはもちろんのこと、一般の トラック事業者様との競争から協調連携に取り組んでいきたいと思います。具体的には主要駅での積み替えステーションやパレットデポも併設いたしまして、そのインフラ整備とともに一般トラックでの 駅への持ち込み 持ち出し型の輸送等を推進していきたいと考えてございます。3ページお願いいたします。それにあたってまず私どもとして、しっかりとこれまでも取り組んでまいりましたし、今後さらに強化しなければならない点は挙げさせていただいております。まずは近年多発化している災害に対しまして、予防保全の強化の検討していただけるというふうに あり方検討会でもまとめをいただいておりますし、それに積極的に協力参画をしていきたいということと、何よりも災害が起こりましてからの有効な BCP 策を講じてしっかりと講じていくことで信頼性を向上を図っていきたいと考えているおります。特に山陽線等につきましては迂回ルートが難しいことから第一優先で取り組んでいきたいと思いますし、その後東北線北海道のラインも検討してを深めていきたいと考えてございます。2点目は、後の資料で詳しくご説明いたしますけれども、今申し上げました、あ、ごめんなさい、戻っていただいてすみません、積み替えステーションの関係、あるいは5トンに満たない小ロットの対応などでございます。総合物流の施策のことでございます。で、3点目は、輸送枠が取りにくいということがないように輸送余力を最大活用した仕組み作りに取り組んでまいります。後ほど詳しくご説明申し上げます。4点目は商品力の強化が必須でございます。大型コンテナ、海上コンテナ、低温輸送、貨物新幹線等のことに取り組んでまいります。そしてこれらを実現していくために荷主様におかれましてもぜひご理解をいただきたいということがございます。一つはパレッチ手荷役からパレット荷役へのパレッチゼッションの推進であり、リードタイムの緩和であり、そして環境をより意識した 鉄道の利用促進であります。後ほど申し上げたいと思います。4ページです。4ページは、すみません、次のページをお願いいたします。すみません、これは今申し上げた点ですが、特に一番下のところですね、貨物鉄道輸送の優位性、今900キロ台超では約3割のシェアをいただいております。これが時間外労働規制の関係で中距離帯にも私どもの優位性がかかってくる、ないし貢献をさらにできる部分が増えてくるのではないかと考えてございます。次のページをお願いいたします。これが先ほど申し上げた鉄道局の在り方検討会の課題、3つの視点と14の課題であります。赤いところ、真ん中のところ、利用運送事業者様とともに貨物鉄道の競争力を強化していく部分、そして今回のテーマでは丸2と丸3のところですね、多モードとの連携、そして社会荷主の意識を変えていただく部分、そこを3つの視点でまとめていただきました。次のページお願いします。有効な BCB 対策の強化のことでございます。事前にポイントの一つは、さまざまな対策を事前に準備をしておくということが大事だと思っております。特に在り方検討会でもまとめに入れていただきました、代行輸送の拠点となる貨物駅の整備など機能の強化を進めて、官民一体となった事前の検討の場を設けて、運輸局さん、整備局さん、自治体さんなどにも入っていただいて、利用運送事業者様と等々の連携をした上で代行カバー率を向上していくことを明確に目指していきたい、と思っております。特に山陽線を第一優先に、東北線などに ついて、早急に信頼性を上げていきたいと思います。次のページです。ここが今回のポイントの大きな一つだと考えております。これまでは近停車によるコンテナ単位の周配というのが基本です。これが今後とも基本になることは間違いございません。それに加えまして、
一般トラックでの集配を可能とするために駅に積み替えステーションとコンテナデポを作りまして、主要駅には作りまして、そこに近停車でない形での持ち込みをしていただいて、さらにその際にワンストップで最後までの輸送の予約ができるような形も準備いたしまして、フィジカルインターネットにもつながるようなパーツとして、鉄道を利用していただけるものを選択肢として、提案を強力にしていきたいと考えてございます。合わせてまずは東京大阪という主要幹線でと考えておりますが、5トンコンテナに満たない小口の混載の定期ルートの設定を考えていきたいと考えてございます。それから、駅のキャパシティを拡大することを含めまして、限られた輸送力の有効活用の対策を強力に対策をしていきたいと考えております。土日あるいは平日でも時間帯によりましてはまだまだ積載率の余裕がございます。オーバーブッキングの設定などをできるだけ有効に活用していただけるように考えていきたいと思っております。その際、後ほど関連してますけれども、荷主様におかれなどにおかれましては、リードタイムの緩和を許容していただきますと、空いた時間をより比較的リーズナブルな運賃で運送をしていただける仕組みが作れるのではないかと考えてございます。次のページお願いします。私どもとして大型コンテナへの対応、海上コンテナ輸送、低温輸送に取り組んでまいります。さらに将来的に、今回まとめに入れていただきました国が中心となって JR 旅客、JR 貨物が参画した検討会を立ち上げていただけるというふうになっております。積極的に参加していきたいとともに、まずは JR 貨物において検討を進めるべしと記載されました貨物専用新幹線車両の設計検討に取り組んでまいりたいと思います。次のページお願いします。ここから折り返し荷主様、初荷主様、着荷主様などにご理解をいただきたいことを3点申し上げます。これまでのご発表とも関連している部分でございます。まずは手荷役からパレット荷役へのご理解をいただきたいということです。すでにご協力をいただいている部分も多々ございます。例えば一番下の例でみかんの例がありますけれども、毎年冬季に九州熊本地区から各地にみかんを発送している中で、手摘みバラからパレット化の取り組みを推進していただいております。さらに他の地区においてもパレット化を進めていく動きがございます。課題といたしましては、隙間が生じるようなことをどう解消していくか、ないし効率化をさらに上げていくべきということですので、より大型のコンテナを使うことも含めまして、私どもとしても対策を検討していく所存でございます。次のページお願いします。もう1点、リードタイムの緩和、これもすでにいろいろご協力をいただき始めておりましてありがたいと思っております。一番下の例です。具体的な事例と書いたところ、職員関係の扱っている物流事業者様との取り組みですけれども、これまでは関東の工場から当日午後に集荷して、東京貨物ターミナル駅に持ち込んで、当日の夜の列車で関西地区まで運んでいった。翌日の朝、早朝に到着して、翌日の午前に兵庫県の物流センターまで配達するというスケジュールでございました。本年の4月以降は、翌々日の午後配達、翌々日の午前配達に変更していただいております。輸送障害の時でも間に合わせる形での別列車での積載も対応できるようになりましたし、列車の遅れによって配達手配を随時取る必要がございましたところ、1日余裕いただいたことで配達側の作業も安定してきているという具体例もございます。ぜひこういった事例を少し多く進めていければと思っております。次のページお願いします。最後に、環境の観点で、より意識した貨物鉄道の利用を促進していただきたいということです。今までのことと関連いたしますけれども、
さらにカーボンニュートラルの実現という観点で、私ども最初のページにも書かせていた、4ページにも書かせていただきました優位性がございます。その観点をぜひご理解をいただき、ご協力いただけないかということでございます。私どもとして、鉄道へシフトした場合の CO2 概算排出量の削減の情報提供サービスなどを導入するつもりでございますし、国の関係省庁様と連携をさせていただいて、鉄道利用を積極的に推進する荷主さんに対するインセンティブを付与する仕組みを構築していく検討していきたいと考えてございます。ぜひご理解と ご協力いただければと思います。本資料に問い合わせの電話番号を書いてございます。ぜひ荷主様、トラック事業者様等からお問い合わせをいただければありがたいと思います。最後にもう1点だけ、競争から協調ということなんですけれども、決してその荷物を鉄道を使うと一部離さなきゃいけなくなるということではないというふうにしたと考えておりますし、ご理解をいただきたいと思います。鉄道の部分をうまくツールとして使っていただいて、普通に一般トラックで今まで通りハッチから出ていただいて、途中で駅で積み替えて、そこから鉄道で任せるといったようなことが、普通に仕組みとしてできていくように選択肢として入れていただけるように頑張っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。それでは次の議題になりますけれども、物流の2024年問題の影響につきまして、ご説明いただきたいと思います。まず、公益社団法人全日本トラック協会専務理事松崎様、よろしくお願いします。はい、全日本トラック協会の松崎です。聞こえますか？はい、聞こえます。はい、それではトラック運送業界の2024年問題についてご説明をさせていただきます。よろしくお願いいたします。まず1ページをお分けいただきたいと思います。まあ、すでに皆さんご存知のことでございまして、まあ、前回の資料にも出ておりましたが、相変わらずですね、まあ、トラック業界を取り巻く労働力不足のですね、状況は続いておるということで、まあ、一般産業に比べて、まあ、有効求人倍率が2倍の状況にあるということをご理解をいただきたいと思います。次のページお願いいたします。まあ、そのような中で働き方改革関連法案ということで、まあ、2024年の問題ということでございますが、今まではですね、やはり時間外労働の上限規制960時間、またはこの割増賃金の25から 50% の引き上げということが、まあ、主でございましたが、先ほど厚生労働省さんからもご説明がありましたが、新たに、まあ、改善基準告示というものも加わりまして、この3つがですね、まあ、2024年問題であるということでですね、まあ、今後、まあ、いろんな荷主さん、いろんな業界の中でもですね、まあ、ご説明をしていきたいというふうに、まあ、考えております。次のページお願いいたします。まあ、これも前回の資料にはありましたけれども、やはり業界といたしましては、年間の取得、まあ、給料の推移と、まあ、労働時間の推移の表でございますが、まあ、若干給料の方はですね、まあ、標準的な運賃ができたということもありまして、少しはですね、全産業に近づいてきておりますが、まだまだ低いという状況、まあ、労働時間のについてはですね、相変わらず3割長いという状況ですので、まあ、この2つをですね、まあ、克服をしていかなくてはいけないということが、まあ、今後求められるということでございます。まあ、次お願いいたします。先ほど天谷会長からもですね、まあ、ご説明がありましたが、やはりこの960をですね、まあ、超えているドライバーが今現在3割いると、3割弱いるということ、また長距離輸送に限ってですね、分析してみると、48% のドライバーがですね、まだ960時間が守られてないというような、まあ、現状があるということが、全日本トラック協会の調査で分かりました。
また来年の4月から施行されますこの割増賃金の引上げでございますが、まあ、残念なことにですね、まだ対応準備を検討しているとか、まあ、準備は行っていないという事業者さんが72% もいるということでですね、まあ、この辺の取り組みをですね、まあ、早急に対応していかなければいけないというふうに考えております。次のページお願いいたします。まあ、そのようなことでですね、この割増賃金率についてはこの5ページ6ページでですね、まあ、会員の事業者さんにですね、まあ、このようなパンフレットを作らさせていただいてですね、まあ、全事業者に配布をさせていただいたり、また広報トラックにですね、まあ、周知をさせていただいて、まあ、会員の事業者さんにですね、この割増賃金率の周知を図っている状況でございます。次のページお願いいたします。改善基準告示の話でございますが、2024年問題の一つということで先ほど話をさせていただきましたが、国土交通省さんのですね、まあ、昨年の輸送状況実態調査を見てみますとですね、まあ、改善基準告示を知っているが内容を知らない、また改善基準告示の存在も内容も知らないという回答をですね、荷主さんの方が約 83% の荷主さんが、まあ、そのような回答があったということで、このアンケート結果は非常にびっくりしておる状況でございまして、先ほど厚生労働省さんからも荷主に対しての周知というようなお話がありましたが、ぜひですね、業界といたしましてもですね、まあ、直接荷主さんに対してこの新しい改善基準告示の内容等をひっくるめてですね、PR をさせていただきたいというふうに考えております。次のページお願いいたします。まあ、これも先ほど厚生労働省さんからもご説明がありましたが、改善基準告示の見直しの中で、まあ、大いに、感謝している一つの項目でございます。まあ、実効性が上がるようにですね、業界としてもですね、まあ、大いに期待をしておりますので、まあ、いろんな情報をですね、厚生労働省さんにもですね、挙げさせていただきたいというふうに、まあ、考えておりますので、よろしくお願いいたします。次のページをお願いいたします。まあ、そういった中で、2024年問題を迎えてトラック運送業事業者がですね、行う取り組みといたしましては、やはりドライバー不足とか若年労働者のですね、不足の対応ということでございまして、やはり標準的な運賃というものや燃料サーチャージというものをきちっと周知をしてですね、まあ、ドライバーの待遇の改善とか給与の見直しとか、まあ、週休2日制の導入とかですね、女性とか高齢者の働きやすい職場を作るということで、このいろいろ右に書いてありますけど、まあ、高校生向けのパンフレットとかですね、インターンシップの受付とかですね、受け入れとかですね、まあ、いろんな業界の中でもこの対応をさせてもらっている状況でございますし、まあ、引き続き対応していきたいというふうに考えております。でまた荷主や一般消費者に対してのですね、まあ、理解促進ということでございますが、全都協のインターネットのですね、まあ、広告のバナーにですね、このように右のように例が出ておりますが、まあ、このようなバナーを作りまして、荷主さんにですね、まあ、直接荷待ち時間の削減や契約作業の削減等ですね、まあ、労働受験の改善を図ってもらいたい、また、まあ、標準的な運賃やサーチャージというものに対して、まあ、ご理解をいただきたいというものをですね、PR をさせていただいておるということでございます。また業界自体といたしましても、まあ、法令の遵守、安全対策の徹底ということをですね、常に、まあ、心がけて、事業を営んでいるというような状況でございます。で次のページがですね、まあ、これも前回の資料の中にありましたけども、やはり荷主さんに対して求めていることということで、貨物自動車運送事業法が改正されまして、まあ、働きかけという制度ができてですね、国交省さんの方でいろいろ荷主さんに対して、まあ、要請等を行っていただき、まあ、働きかけや要請を行っていただいておるということでございます。まあ、そのような中でその違反原因行為を見てみますと、やはり長時間の荷待ち、まあ、過積載、依頼のなかった不在業務と、
高速時間の超過というものがですね、まだまだ非常に多いということでございますのでですね、まあ、こういうようなことをですね、まだまだこれもこのような、まあ、62件ってまだ数は少ないと思いますのでですね、まあ、いろんな情報をですね、事業者の方から国交省さんの方に上げさせていただきたいというふうに、まあ、考えております。次のページお願いいたします。これはですね、政府の方でですね、まあ、昨年パートナーシップによる価格価値創造のための転嫁円滑化施策パッケージというものが、まあ、示されまして、まあ、その一つの取り組みといたしまして、まあ、厚生労働省厚生取引委員会さんの方でですね、まあ、荷主と物流事業者の取引に関する実態調査を行っていただきました。まあ労務費とかですね、エネルギーコストの上昇分が、まあ、転嫁が疑わしい事例についてですね、19の荷主に対してですね、まあ、立ち入りの調査をやっていただき、また641の荷主に対してはですね、まあ、具体的な懸案事項を明示した文書を送付していただいたということで、まあ、非常にですね、まあ、感謝をしておるというような状況でございます。まあ、中身を見ていきますとですね、やはり不当な給付内容の変更ややり直しということが、まあ、一番多かったということでございますが、まあ、この中をよく見ていきますとですね、やはり10時間以上の、まあ、待機をさせたが、待機の料金をですね、支払ってもらえなかったとかですね、指定した配送先に誤りがあったことを理由にですね、別の配送先に配送させたが追加料金を支払ってもらわなかったとかですね、まあ、そういうような事例があったというようなことは聞いております。代金の支払い遅延とか代金の減額というものもですね、実態が出ておりまして、右の荷主さんの業種を見てみるとですね、まんべんなく、まあ、いろんな荷主さんでですね、まあ、このような実態があるということが分かっておりますのでですね、まあ、このような中でですね、業界としてもいろんな情報をですね、やっぱり厚生労働省さんにもですね、理解をしていただきたいというふうに、まあ、考えております。で、次のページでございますが、まずその次のページをちょっと最後のページをお分け、13ページを先にちょっと説明させていただきます。13ページお願いします。まあ、そういった中でですね、これ日本農業新聞のコピーをさせていただきましたが、やはり荷主さんでもですね、この24年の問題を備える産地ということで、やはり理解をしていただいてですね、まあ、対応をしていただいているですね、荷主さんもたくさんおるというようなことが我々もですね、分かってきておりますので、やはりこういうようなですね、いろいろ荷主さんでこの2024年問題を対応しているいろんな事例をですね、好事例を我々業界といたしましても、荷主さん会員の事業者にはですね、 PR してですね、こういう参考になる事例があるんですよということもですね、PR をさせていただきたいというふうに、まあ、考えております。12ページにちょっと戻っていただきまして、すいません、1ページ戻って、はい、すいません、最後の12ページでございますが、まあ、働き方改革を実現に向けた課題ということでですね、やはり、まあ、やらされるのではなく、事業者が積極的にですね、まあ、取り組んでいくということで、まあ、ドライバーの働き方改革を荷主さんに、まあ、求めていくということで、労働環境の改善とか、まあ、標準的な運賃を理解をしていただくということで、先ほど真渡会長からもご説明がありましたが、リードタイムの延長とか予約システムの導入等々ですね、パレット化の推進等をですね、含めて労働条件の改善を図っていただきたいということで、やはり、この2024年問題にですね、もう全日本トラック協会
一丸となってですね、もう対応していきたいということで、まあ、あのドライバーの賃金もですね、まあ、標準的な運賃をですね、まあ、収集させていただいてですね、あの人が集まるような業界にして、あの地域と経済をですね、守る、まあ、トラック業界ということでですね、これからも取り組んでいきますのでですね、あの行政の皆様、また入試の皆様にご理解を賜りたいというふうにまあ考えております。説明は以上です。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。続きまして、2024年問題の定量的なあの分析を行っていただいた株式会社 NX 総合研究所取締役の大島委員からご説明いただきます。よろしくお願いします。はい、NX 総合研究所大島でございます。手元の資料に基づきましてですね、物流の2024年問題の影響ということでご説明をさせていただきます。1ページめくっていただきます。はい、今回あの、今日冒頭にですね、厚生労働省さんの方からもお話ございました改善基準告示の改正というところを一つ、題材にさせていただいてですね、その影響に関する定量的な試算というものをさせていただきました。この資産につきましては、改善基準告示、冒頭のご説明の通り、1年の拘束時間の上限が原則3300時間、例外というところで3400時間というところも、今の報告として出ておられるということでございますので、それによる不足する輸送能力というような観点で試算をさせていただきました。改善基準の見直しについてはですね、1日の最大拘束時間ですとか1ヶ月の拘束時間、休息間、まあ、それぞれ見直しの対象になっておりますが、全体の総拘束時間、年間の総拘束時間の部分で見させていただいて、どんな見込みが立つのだろうかというところを今回計算をさせていただいたというところです。先に試算結果というところでご説明をさせていただきます。今回の試算につきましてはですね、後ほど多少詳しくご説明をさせていただきますが、データ、用いたデータにつきましては、2年度分でそれぞれ作業させていただきました。一つは2020年度データ、もう一つは2019年度データ、2つのデータを使っております。と申しますのは、2019年から2020年、特にあの貨物輸送量がですね、コロナのによる影響が、おそらくかなりのところがあったということで、落ち込みを見せているところがございますので、それにおいて、どの時点でやっぱり考えることが有益なのかというところの議論もあろうかなということで、2つの時点で、データの整理をさせていただきました。なおかつ、1年の拘束の上限、これを3300と3400で見たというところでございます。それぞれですが、まず2020年度データで見ますと、不足する輸送能力の割合、3300時間を上限とした場合に 12.7% の輸送能力が不足するのではないか。これは営業のトラックの輸送トン数に置き換えてみますと 3.2 億トンというところでございました。同様に3400時間ですが、不足する輸送能力が 5.8%、トン数として 1.5 億トンというところになりました。次に2019年度データでですね、見ますと3300の場合が 14.3% 不足、そしてそれが 4.1 億トンである、3400時間については 5.6% の不足、1.6 億トンというようなことの計算として今回は一度させていただきました。でその後参考というところなんですが、今日もいろいろなご意見の中で、荷待ち時間や荷役時間が今のトラックのドライバーに相当数あるというところもございますので、これをそれぞれ削減を見込んだ場合ですね、どの程度の削減をすると輸送能力の不足の解消が見込まれるのか、まあ、そんな試算も少しさせていただきました。その試算については荷待ち時間と荷役時間をそれぞれですね、後でまた ご説明もしますが、これまでの調査、国交省さん等々を行っていただいた調査の結果からですね、荷待ちのある運行というのが全体の中で 24% ある。そのうち削減可能な運行の割合は 100%、実際そこの中での削減率を 20% という仮定を置かせていただきました。これはあくまで仮定です。ただ、荷待ちの問題についてはですね、先ほど来言っているように、努力目標ということであれば 100% という置き方もおかしくはないのではないかなというふうに思って、こういう想定とさせていただきました。また、
た荷役時間ですが、全体の運行でもちろん荷役は発生をしております。その中で、これはもうなかなかこう理屈がないんですけれども、削減可能な運行の割合を 30%、 そしてその中で実際に削減できる率を 20% とした、まあ、そんな計算をさせていただくと、これがそれぞれですね、上記に掲げた不足する能力というところが補えるのではないかというのが今回の結果でございます。はい、次のページをめくっていただければと思います。はい、資産の考え方と資産内容というところで、詳細はまあ時間の関係もありますのでまたご覧いただくとして、まず、1年の拘束時間、これが3300あるいは3400を超える労働時間の年間の延べ時間ですね、これを計算をさせていただきました。これは、アンケートの結果等々からですね利用させていただいているところでございます。それからこの年間の、オーバーする時間、これに、要するですね、最大補充賃金という考え方を、ちょっとお取り入れさせていただきました。この3300ないしは3400を超える年間の延べ時間、これを、年間の労働日数、これはもう仮説で250日というふうに置かせていただいています。そうすると、まあ、最大の補充賃金というのが出てきます。この、そして丸3でこの最大補充賃金、まあ、これは不足する輸送能力ということのベースになりますので、この最大補充賃金と、まあ、今いるドライバー数、これを足し上げたものをでですね、元の最大補充賃金を割ってやると、その必要となる割合というのが出てくるということになりますので、最終的には不足する輸送能力については、営業のトラックの輸送トン数にこの割合を掛け合わせることで不足する輸送能力トン数ということを計算をさせていただいたということになります。はい、使用するデータと前提の方というところですが、3300時間以上の運転者の割合、これについては2020年度がの調査結果、これは厚生労働省さんの下で行われた、その下にあるトラック運転者の労働時間等にかかる実態調査事業報告書、こちらの中から使わせていただいております。この運転者の割合ですね、それぞれ 21.2% が2020年度、19年度が 26.7% ということでございました。で、3300と3400を超える労働時間、延べ時間を試算するにあたっては、その下、丸2でございますけれども、これはもう、この試算にあたって仮説ということで置かせていただきました。上の赤字のところですね、ちょっと見ていただくと、3300を超える労働時間、今回の調査、参考にさせていただいた調査の結果が、幅を持たせていて、3300から3516時間、それが何パーセントで、という置き方をしていますので、実際に、延べ時間についてはこの中間値、すなわち3408時間というところを想定をさせていただき、そこから、まあ、3300時間を引いた、要は1人当たり年間どれだけオーバーしているのかという時間をそれぞれの、区分において計算をさせていただいたのが赤字の部分です。同様な考え方で3400時間、これについては100時間、まあ、3300に、さらに引いたものということになりますので、青字で書かせていただいたところになります。はい、これらの考え方ですね、次のページを見せてください。はい、先ほど、3300を超える割合がどうなのかということ、これアンケート調査の結果ですね、これらを参考にさせていただきましたということですが、その見方ですけれども、実際には3300以下の回答がですね、割合が 78.9%、それを3300を超えるの、これ、それぞれ合計しますと 21.2% あるということになります。でそれぞれが割合と、オーバーしている分というような考え方で、まあ、こんな見方をしていただくと分かりやすいのかなというところでこれをつけさせていただいた次第です。先ほど申し上げた通り、その後の計算において年間の労働日数は250日で、ドライバー数においては2020年度が84万人、2019年度86万人、これは厚労省の労働調査から使わせていただいております。そして営業トラックの貨物輸送トン数については2020年度が 25.5 億トン、2019年度が 28.4 億トン、冒頭申し上げた通り、19年から20年においてこれだけちょっと減っているというところがございますので、両者を今回計算をさせていただいたというところになります。はい、そして次のページが、試算結果というところですので、まあ、これについては冒頭で、結果ご説明をしましたので、本日の説明の中では割愛をさせていただきます。はい、さらにページをめくっていただければと思います。はい、参考というところで、荷待ちと荷役時間の削減を見込んだこれの計算の仕方、もう少し説明をさせていただきます。
まず1日の平均拘束時間の内訳の中から荷待ち時間と200時間これを削減しよう、削減できないかというところになります。で、1日の平均拘束時間については、国交省さんで行われました、輸送トラック輸送状況の実態調査右下の、まあ、表の中になりますけれども、この表で見ますと荷待ちのある運行と荷待ちのない運行、これがそれぞれですね、荷待ちのある運行が 24% 荷待ちのない運行が 76% ということで出てきています。で、荷待ちのある運行における荷待ち時間は11時間34分あるということです。はい、で、この荷待ちのある運行の全体における 24%、 それに対して1時間34分をどれだけ削減できるのか、まあ、そういう見方で計算をさせていただきたいというものがまず荷待ち時間になります。それから荷役時間についてはですね、この青字の表の中の青字の部分になりますが、荷役は全部の運行で発生をしており、荷役時間それぞれ荷待ちがあろうがなかろうが1時間29分という時間が出ておりますので、この1時間29分をどれだけ減らせるのかということでございます。で、これについては、削減率を削減可能な運行の割合というのを 30% に見させていただき、もちろん一貫パリティゼーション等々ですね、やれる分野とやれない分野、そして川上ではしやすいかもしれないけど、川上なかなか難しい、川下はなかなか難しい、こういうこともありますので、今回仮説として30%というのを数字を化していただき、そのうちの 20% が協力いただいて削減できましたということで考えるという計算をさせていただいたというところになります。はい、もう1ページめくっていただくと、試算結果というところで一覧表にさせていただいています。黄色で囲っているところですね、ここの見比べというところで見ていただくと、先ほどの、全体で不足する延べ時間数、先ほど先の、結果ですね、ここで出ているのが、真ん中あたりの黄色い部分、これに対して、その右側でですね、それぞれ荷待ちと荷役の削減時間を計算をし、そして黄色い部分同士を比較をすると、まあ、ここがマイナスということになっていくことで、まあ、解消される部分になってくるのかな。例えば2019、まあ、これ2020と2019年度でやらせていただき、なんか3000と3000、3300と3400でやらせていただきましたので、2019年度の3300時間のところで、まあ、ほぼほぼこれで均等以下になってくるというような計算をさせていただいたというところになります。まあ、いろいろ設定の仕方等々ありますし、これはまあ考えてみれば最大の不足というような見方はできるのではないかなというところで、議論の、議論として、話題提供させていただいたというところになります。以上です。はい、ありがとうございました。それでは、残りの時間を使ってですね、質疑応答意見交換をしていきたいと思います。それでは、発言を希望する方は挙手をお願いいたします。いかがでしょう。はい、小野塚さん、どうぞ。はい、小野塚です。皆様の発表ありがとうございました。私自身ですね、各事業者の皆様からまさに実情をお伝えいただいてですね、非常に勉強になったということとですね、2024年問題の認知度を改めて高めていくと、いうことが大事であるということ、改めて実感したということですね。もう一点、NX さんの、分析ですね、いろんな条件を前提に置いてらっしゃるとは思いつつもですね、2024年問題のインパクトというものを、ある意味初めてきちんと定量化できたという意味において、非常に価値のある分析だったと、センスながら思っているというところでございます。で、今後この検討会でどこまでできるかどうかは別にして、実際今後のその、なんでしょう、打ち手の検討ですね、クライシスの分析が今進みつつあるという中で、今後の検討という意味において、大きく3つのステップがあるのかなというふうな印象を持っております。1つはですね、今 NX さんがご説明いただいたことは、まさに2024年問題だけを一旦は切り取って、それを2020年とか2019年のデータに当てはめたときにどうなるかというのを検証いただいたと思うんですが、2024年であったりとか、あるいは今25、26という形で、実際にこう、まあ、例えば2030年ぐらいまでをターゲットに置いたときに、改めて私が申し上げるまでもないんですが、トラックドライバーが減少するという問題であったりとか、輸送量自体が変動すると、すなわち、EC はおそらくラストワンマイルは増えるでしょうが、他方で B2B の物流はもしかしたら減るかもしれないという、まあ、このまま放っといたらどうなるのという
まあ、インパクトというものが、まあ、可能であれば、まあ、すでにディルスさんとかで検証されたデータがあるのも認識をしておりますけれども、まあ、今せっかく分析いただいた2024年のインパクトと合わせ持った時にどうなるのかというのが分かると、まあ、世の中認知度を高めていくと、言った時にですね、やはり定量的に分かるとですね、皆さんのご理解が進むのではないかというのが1点目でございます。で、2点目がですね、まあ、それでインパクトが見えましたと言ったときに、処方箋ですね、どういう手を打つかということに関して整理をしておいた方がいいのかなというふうに思っております。今日各業界団体さんの皆様からご説明いただいたことというのは、基本的には人間一人当たりの運べる量を増やしましょうということで、例えば待機時間を減らしたりとか、荷待ち時間を減らしたりとか、あるいは積み荷の積み下ろしの作業を、他の人にやってもらえれば、ドライバーさんの作業時間が増えますよねと、つまり運ぶための時間が増えるということで対応したりとかですね、あるいは今日はあまり議論にならなかったかもしれませんが、まあ、積載率を高めるとか、あるいはモーダルシフトをするということは、すなわち一人の人が運べる量を増やすということですね。なので一人の人の作業時間を増やすか、一人の人が運べる量を増やすかという二つの打ち手をお示しいただいたと思っています。実は論理的合理的に考えると、あと三つ打ち手があると思っていてですね、で、一つは例えば自動運転トラックみたいな話ですね。すなわち人がいなくても運べるのが3つ目の打ち手ですと。で、4つ目の打ち手は、人を増やしてしまう、まあ、例えば移民を受け入れるであったりとか、あるいはトラックドライバーの賃金を増やすことによって他の産業からシフトさせるであったりとか、あとこう5つ目として運ぶ量をそもそも減らしてしまう、すなわち地産地消を増やすであったりとか、あるいは、まあ、運んだ逆捨ててしまっているものってやっぱりあるわけで、そういうものを減らしたりとか、まあ、リサイクル、リユースみたいなものを増やすと、まあ、いう5つの打ち手があるのかな。ただ現実的には、実は最初に申し上げた1人の人が運べる量を増やす、もしくは運ぶために時間をより多く費やすことに時間を費やせるようにするという施策が現実的だと私も思ってます。なので、とはいえですね、とはいえそれ以外の施策も一応論理上はあって、でとはいえ現実的な施策、いや例えば移民って難しいですよねとか、あるいは他の産業から人をシフトさせたところで、それってコップの中での奪い合いをするだけなので、あんまり意味ないですよねということもひっくるめてですね、きちんと整理をするということで、すいません長くなって恐縮ですが、3つ目はシンプルです。3つ目はシンプルで、1個目インパクト計算しましたと、で2個目処方箋考えましたと、じゃあ3個目はその2つの処方箋を実行したら、その定量化したインパクトを解消できるんですかと、まあ、今日待機時間の方はもうすでに検証いただいたというふうに思うんですけれども、そもそもこのトラックドライバーの人数減もひっくるめて、この2つの施策を打つと本当に解消できそうですかというようなものが分かると、どれだけ施策を頑張ってやれば我が国のこの物流がサステナブルになるのかということが分かると思いますので、この3つのステップで検討いただくといいかなというのは勝手な意見でございます。はい、以上です。すごく幅広くご指摘いただき本当にどうもありがとうございます。1点目のですね、2024年あるいは2030年でドライバーが少なくなったときに、もっとこの値は厳しめの値になるよねと、これ19年とかはまだトラックドライバーの数が多かったからですね、だから小さめに不足率が出てるっていうところがある、確かにあるっていうのを気がつきました。素晴らしいご指摘だと思います。またそういうのも検討していければなと思います。他いかがでしょうか。あ、どうぞ。来たます北川です。よろしくお願いします。今、我々、私たちはコンサルティングとしてはですね、いろんな、荷主さん側のところのサプライチェーンの構造改革みたいなんで、結構プロジェクトやらせていただきますと、うん。その時によく気づくこととしては、最近やっと物流の制約を考えなきゃいけないなって思い始めてるっていうのは、結構な会社でありますと。うん、でも、物流の制約っていうのを、物流会社が出せないんですよ。だから僕、将来これドライバーが少なくなるよ。リスク高いね。なので構造改革しなきゃいけないね。荷主さんが考えます。でも、じゃあ物流の制約ってどれぐらいのインパクトあるの？物流会社に聞きます。できますって言います。やっぱり自分のところの売り上げを上げなきゃいけないっていう意識が非常に高いので、その制約っていうのがどういうことなのかっていうのを、実は物流会社もちゃんと指し示せていないっていうのが、
まあ、現状としては非常にあって、で我々がこう物流改革しなきゃいけないよってかなり言っても、難しさから提案ができますって言われちゃうと、もう全然大丈夫だったよみたいな話になっちゃうと、非常に まずいなと思っていて、でこれ、本当に先ほどの小野さんもおっしゃいましたけど、その人口が減って、物流も減っていくんだけれど、本当に運べなくなるっていうパーセンテージがどれくらいのインパクトを与えるのか、で業界別にこの業界だとこれぐらいのパーセント、これぐらいの業界だとこのパーセントぐらいのがもうむちゃくちゃ精緻で出さなくてもいいと思うので、うん、一旦その数字をぜひ出したいなと。なるほど、そうですよね。でそれがあの経営層にインパクトを与えれれば、じゃあ自分の世代であんまり関係なくても5年先にはインパクト与えるよねっていうのも先に理解しておかないと、そのサプライチェーンの構造を変えるのには2、3年ばっかかりますと、うん、で物が運べなくなるっていうのがポッと来た時にそこから変えましょうって言ってももうどうにもなりません。なので去年おととしで海運の価格がバーッと上がった時にサプライチェーンの構造を変えてないと、もう海運の費用をめちゃくちゃ払ってるんですよね。でそれはもう変えれなかったから事実が起こってめっちゃ払いましたみたいな経験をしてるところなので、それを手前で先に5年先のことはこうだよねってことを指し示したりとか、今はこう変えましょうっていうのを、一緒に考えれるかなと思います。でプラス、その物流のオーダーの構造上の問題も結構あるかなと思っていて、でやっぱり荷主さん側が安くしなきゃいけない、で柔軟性を持たなきゃいけない、で今のところいろんな会社に頼むのをどうにかやってくれるっていうのがあるので、うん、やっぱり荷主さんが個別バラバラで、この地域はこのローカルの物流会社使って、ここの幹線のところは、まあ、エネクサムとか使って、一方、その価格比較するために日立物流も使ってみたいな、こういろんな構造でこうサプライチェーンを全体でドーンと任せて、グローバルだとどっちかというと DHA さんドーンとか、キューネさんドーンってお願いして、その下の最適化っていうのはそれぞれで やってくれるんですけど、日本でも分散してオーダーしてしまうっていう構造も非常に問題なので、それを解決するのが、そのことをやってると、あなたたちはこうやって最適化をしているので、今物流インパクトは見えてないかもしれないけど、業界全体に対してはこんなインパクトを与えてるんだよっていうのを、その各業界のトップが認識しないと、トップ企業は、かなりの需要を持っているので、物流会社さんからしても、そこの言うことを聞いておいた方が、お金入ってくるからいいっていう動き方をしちゃうじゃないですか。なので、そのトップの会社が意識をしていくっていうことを考えないと、ちょっとやばいかなと。今トップの会社さんたちは多少意識があるところはどちらかというと自分のところで仕切れるようにキャパを集めるっていうこともやり始めてしまっているので、自分が困らないように、うちの会社は困らないようにっていう発想で結構動いていらっしゃいますと。なので自前化していくだとか、DX の自前とかドーンと進んでいったりして、まあ、自動化も進んでいったりしますが、その周辺の業界への影響っていうのを考えていないので、そのトップがの企業がその業界に対するインパクトはどれぐらいだよっていうのも含めて、ちょっと我々もお話をどんどんしていくんですけど、その前提として物流の制約っていうのがどれぐらいのインパクトなのかっていうのは、先ほどの小野塚さんもおっしゃった通り、もうちょっと長期視点でコストの視点とリードタイムサービスの柔軟性と、運べる可能性っていう、運べない可能性と、それはこの年間通していってるとシーズナビリティ含めてどれぐらいのインパクトあるよっていうのが表として出せれば、結構いろんなところで話ができるかなと思いました。はい、ありがとうございました。今日定量的な分析がですね、できてちょっと良かったですね。これで頑張っていきましょう。はい、他いかがでしょうか。はい、じゃあ首藤さん。よろしくお願いします。前回ちょっと出席できずに申し訳ございませんでした。立教大学の首藤と申します。私は労働の観点からですね、物流の問題を研究しているものですので、ちょっと皆様とですね、発問の仕方がちょっと違うかもしれませんけれども、今、ご提案があったようなですね、業界別に見ていくっていうことはすごく重要かなと私も思ってます。私、改善計画の改正のですね、審議会に関わっていたんですけれども、今回ですね、いろんな調査をもとに、まあ、審議会の中での議論を重ねてきた中で、思ったことは、今回の法改正がですね、多分すごく影響する部分と、ほとんど関係ない部分が多分あるんだろうというような認識を持っています。というのは、今回の改正された労働時間をですね、もうすでにもうクリアしているような業種さんや荷主さんがたくさんあったんですね。実は非常に大きな改正ではあるんですけれども、
7、8割のところはですね、多くの事業者、7、8割の事業者はですね、これほどの時間働かせていないような実態があるというのが事実です。で、それはまあ、トラック協会さんはですね、実態に即した改正にしないといけないという議論をですね、一生懸命された結果でもあるということだと思います。で、ですので、まあ、残るこの2割、3割のところ、それはすごく大きな影響がある。なというふうに思いますので、こう鳴らしてみると、確かにこう2019年の3300の場合は 14.3% ですけれども、もしかしたら一定の業界においてはものすごい大きなインパクトがある。でも他の業界はないというようなことが起こりうるかなというふうに思っております。であと1点ちょっと気になったのは、こう3000年の高速3300、3400をですね、こう並べていらっしゃいますけれども、3400はあくまでも例外規定ですので、基本は3300であって、3400の場合は様々なですね、制限、制約がつきますので、もう少し上振れするような数値になる可能性があるなというふうには思っております。で、それが1点とですね、あと、もう一つの問題としましては、今回この労働時間が短くなることが働く部分にどう影響を及ぼすのかという点をですね、私懸念しておりまして、ドライバーはですね、通常こう長時間働くことである種平均的な賃金を稼ごうとしてきたような動向がありまして、こう低賃金問題とですね、長時間労働問題っていうのは、まあ、労働経済学からこうコインの表と裏なんですね。で、ですのでこれ労働時間短くなるのは確かに健康のためにはいいわけですけれども、所得の減少につながる可能性があるということです。で、所得が減るとかですね、当然そこから離れていくということが想定されますので、この労働時間を短くしていくとともにですね、やっぱ賃金水準を上げていかないと人手の確保っていうのは非常に難しくなってくるということが喫緊の課題としてあります。ですので市民会の最後の中でですね、トラックのみならずバスタクシーもそうなんですけれども、とにかく賃金を上げていくために運賃を上げていかないといけないということが使用者側からも繰り返し述べられました。で、ですのでこの今後どうなるのかっていうことをですね、こう労働時間短くなって運べるかどうかっていう問題とともに、やはり運賃をどうしていくのかっていうところがですね、非常に重要な観点としてあるかなというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございました。私ちょっと質問させていただきたいんですけどね、クリアしているところが 7,8 割はあって、まあ困るだろうところが 2,3 割というお話ですけども、これは物流業者でいうと中小の物流業者という理解でいいのか、それから業界でいうとどの辺の業界、どのようなものを運んでるんですね、物流業者にこの 2,3 割が当たるのかですね、それが一つですね。それからもう一つ、この3300っていうのと3400っていうのは、これちょっとどうなってるのかなっていうの、なかなかこれ読んでも分かりにくいんですけども、今その賃金のことを考えればですね、ドライバーとしてはできるだけ働いて給料を増やしたい、それから物流経営者、トラック事業者としては人手不足で困ってるわけだから、ちょっと長く働いてもらえないかっていうわけだから、当然のことながらその使用者とその労働者の間で協定を結べばですね、これ3400は簡単にそちらに増やせるわけだから、今後の主流っていうか流れとしては3300とあるけれども、皆さん3400の方に流れていくんじゃないかというような気もするんですけども、この労使協定っていうのはごく普通に今でも結ばれていると理解していいですか？はい、まず業界の一つ目のご質問ですけれども、今回の NX さんの試算で用いられています実態調査の報告書に、ま、基づいて私ども議論をしていたんですけれども、そこですと、とにかく労働時間がオーバーしているのは、まあ、圧倒的に先ほどもありましたが長距離ですね、長距離のところです。で、地域ですとやはり九州ですとか中国事業者が圧倒的に多い。で、そこのところがですね、やはり年もそうですけれども、いろんなところでですね、労働時間の遵守というのは非常に厳しいような状況にあるということですね。あと長距離と、あと2段目別にもですね、調査結果出されていまして、農産品の輸送ですとですね、その辺のところが非常に長時間労働だということが、まあ、分かっているところではあります。
で3400と3300の話ですけれども、あの確かにあのドライバーの中にはですね、あの長く働きたいというニーズがあります。 ですのであの、まあ、使用者側もそういう要請をすれば労使協定当然結べるということですけれども、それがその、まあ、今までそれで回ってきたんですけれども、実はあのトラック協会の調査の方を見てもですね、あの必ずしも全部のドライバーではないんですね。あの長く働きたいというようなニーズとかですね、やはり家にちゃんと帰りたいとかですね、いうようなニーズもありますし、ですのでその辺はですね、あの、まあ、ドライバーも長く働きたいんだから長く働かせて、それで業界回ればいいじゃないかというような発想ですと、多分どんどん人が入ってこなくなる、特に若手が入ってこなくなるというような事態にはあの陥る可能性があるというふうに思いますし、あと3400ですと、やはりあの過労死ラインです。ですので、やはりそれは健康上の問題っていうのを常に抱えざるを得ない懸念がつきまとうということがありますので、あのもちろんあの3400にいろんな制約を設けているのは、過労死ラインを超えないようにということで制約を設けているわけですけれども、あのこの基準は非常にやっぱりあの肉体的にハードであるということは現実にありますの で高齢化しているドライバーの中にその労働時間をずっと課していくことが現実的であるのかどうかという問題はあるかなというふうに思います。なるほど、ありがとうございます。ちょっと矢野先生待ってくださいね。あの真渡さん、あのあるいは松崎さん、今の議論に何かコメントありますか。九州の方は大変だってお話もありましたけども。そうですね、はい、あの首藤先生、あの改善基準告示の方でもお世話になりましてありがとうございました。聞こえてますでしょうか。はい、聞こえてますよ。はい、あの今のお話の中でですね、ありましたように、やっぱり長距離、九州といってもですね、やっぱりあの資料にありましたように、福岡から行くのと宮崎から行くのはもう400キロ違うということですので、ほぼほぼ1日分ぐらい違うぐらいの現状でもありますし、例えば鹿児島からだともっと遠い、それから鹿児島から行くものがですね、農産物もそうですけれども水産物も結構多いんですね。鹿児島っていうのはあの水産の養殖が盛んですので、水産物をどうやって届けていくかという観点から言うとですね、もっと厳しい状況であります。他のあの例えば他の九州各県は農産物が多いので、農産物を首都圏まで運ぶ、もしくは、大阪の方まで運ぶという場合に、どうしてもやっぱり長距離輸送になりますので、そういった場合にですね、もうみんな四苦八苦してる場合によっては、あの農産物の場合にあの運賃負担能力が低いですから、高速道路は勝手に乗ってくださいみたいなあの場合も多いです。ですから、あの必ず高速道路があの乗れるわけでもない、あの下の国道1号とかですね、そういったものを延々と走りながら、市場に土地を下ろしながら関東まで行くというふうな場合も多いですし、あとはですね、取引のやっぱり市場の取引の実態を農水省さんたちによく調べていただきたいと思うんですけども、例えば関東の東京の大田市場まで運んでから、そのまま下ろさずにですね、転送してじゃあ宇都宮に行ってくださいとかですね、多摩地方に行ってくださいとかですね、そういうその我々から見ると、なんであの帳面だけですね、あの東京の大田市場さんを通して物はあの直接運んでいけばいいのになと思うような場合もございます。ですから、あのそういった手待ち手戻りも含めてですね、あの非常に長時間輸送になっているという現状がありますので、まあ、一次産品、北海道も九州も一次産品を首都圏に運んでいるという主要な産地になりますので、まあ、そういった部分にメスを入れていただくと、だいぶ短くなる部分は多いのかなというふうに考えております。以上でよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。あの松崎さん、全日本トラック協会としてはその、労使協定ですね、あのぜひ結びなさいと言ってるんでしょうか、なるべく結ばないようにしなさいと言ってるんでしょうか。
いや、全日本トラック協会って言いますか、まあ、ほとんどの事業者がですね、やっぱり労使協定を結んで、今であれば3516時間ギリギリの労使協定を結んで、輸送をやってるっていうのが実態だと思います。はい。はい、ありがとうございました。そういうことなんですね。なかなかこれ難しい問題ですね。うん。はい。それじゃあ、この点、よろしいですか、次の話題に。よろしいですかね。はい。それでは、矢野先生、お願いします。はい。紫藤先生が、そうそう、私は言おうと思ったと言っていただいたので、あれなんですが、まずは、その、供給制約のところやはり定量的に把握するというのは非常に重要だと思います。まあ、明らかに、ドライバーがどんどん減ってきてますし、そして、さらにこの労働、2020年問題等がどういう影響するか、そこの供給制約をきちんと計算するというのが重要だと思います。先ほどありましたけど、確かですね、私もちょっと正確に数字持ってきてないんですが、3300時間超えのところが、加工食品が6割ぐらい超えてたんじゃないですか。それから、農水産品系が 47% 超えてたんじゃないかと。ごめんなさい、長期で。というところで、この、今回出していただいた数字は全体で見てますけど、結局ですね、品目によってものすごい差がある。ですから、本当に加工食品とか農水産品は回らなくなる。いう可能性が非常に大きくてですね、その辺はやはり、少し分けてですね、やはり計算しないと、全体で計算しても、そのパーセントって見たら、まあ、これぐらいかとか思うかもしれない。もっと影響の出方は違うかなと思います。それからですね、まあ、今日は丸谷さんの方から、九州から東京っていう話が出たんですが、実はですね、各卸売市場の、どこから入荷してるかと、生産地で見たときにですね、まあ、大田市場は全国から集めてるのはすぐ分かるわけですが、福岡の市場だって、他の地方市場だって、全国から集めて、実は大田市場と構造全く変わらない。ということは逆に言うと、大田市場なんかは一番ロットが大きいからなんとかするんです。逆に地方市場の方がもっと悪い状態です。ですからもう、この問題って本当に地方に与える影響はむちゃくちゃ大きくてですね、生産地としてってのもあるけど、消費地として、もう、はっきり言って、一年中で野菜食べる期間はすごい限られる。まあ、それが、逆に言えば旬ということで、いいことあるんですが、まあ、その辺を含めると、地方に与える影響があまりにも大きいというふうに考える。ですから、まあ、そういう意味では、私なんかちょっと、まあ、話は飛ぶかもしれないですけど、まあ、地産地消って言っても、県内の地産地消ではなかなか行かないんで、もう少し250キロ圏域ぐらいの中の地方地、地方で、作って、それで地方の中で消費するって、それぐらいのブロックでですね、ある程度の率を高めていくということも実は考えなくちゃいけないのかなと思います。それから、その有効求人倍率が確かに、高いのは最もなんですが、他の業種に比べて、運転のところはですね、その求人数と求職者数の割合のところの求職者数が異常に減ってるんです。なり手がいないんです。他のところは求人数が増えて求職者数がまあそれに合わせて少ないって話ですが、特に運転のところはですね、求職者数が異常に低くて年齢層が高い、なり手がいないという状況があるんですね。ですから、いかになり手を作っていくかという時にですね、まあ、先ほど議論があったんですが、私はこれ3400時間でなんか、あそこへ影響少ないなって、若い人がこの3400時間を本当に望んでるのかというと考えるとですね、結構問題なのかなと。つまり家で寝たいとかそういうのが多いと考えると、ますます若い人のなり手がですね、あんまり3400で考えると問題が起きてくるんじゃないかと。まあ、こういうふうに思うと思います。で、同時にですね、やっぱりこれ輸送にとにかく負荷がかかっているっていうのが大きな問題で、まあそういう意味ではよくその在庫が必要枠っていう考え方自体はなんとかなんかもうそこを見直さなくちゃいけないんだろうと。ですからそういう意味ではですね、その、輸送と在庫、あるいはその PC、DC とのバランスのところ、ここのところはやっぱり考え直さなくちゃいけないし、同時にそこではロットの問題、混載の問題、リードタイムのところを含めてですね、議論しないと、やっぱり輸送のところだけではやっぱりこれは解決しないんだろうな、というふうに思います。まあ、そういう意味ではやっぱり国の政策としても、その輸送をある意味では、うまく助けるような拠点ネットワークを作っていくことを考えないとなかなか厳しいのかな、というふうに思います。以上です。はい、ありがとうございました。なかなか難しい問題ありますね、確かに。ちょっと今の議論させてもらっていいですか。地産地消っていう言葉が、さっき小野塚さんから出たんで、それを、まあ、この検討会の中の、その、
まあ、なんていうかな、範囲に入れるかどうかっていうのは結構、まあ、大きな問題になってくるかなと思うんですよね。僕ら今まで、例えば玉ねぎは何月から何月は北海道から持ってこよう、何月から何月は、九州の方から持ってこようとか言って、とにかく物流によって消費者に安い新鮮なものを届けるっていうのは、まあ、我々物流の、携わる者の役割だというふうにやってきたわけですね。でそういう意味ではもうまあリンゴだって他の野菜だって今度は海外から持ってくるのもいいじゃないかぐらいまでやってるわけですよね。まあそういった中でこういろんな制約、環境制約、こういう人の制約の中で少しは運びにくくなってるんだけど、まだまだ僕はね追求できるところたくさんあると思ってるんで、まあそこのこうバランスっていうかな、どこかでそういうのをそろそろ限界だよねっていうところが来るのかっていうふうな話はね、やっぱりどっか見ておかなきゃいけないんだけれども、この検討会の中で地産地消までやるとね、ちょっと大変だなっていうのは一つ感想であります。あと、確かに九州の方でこう集めて大きなトラックで持ってくるって話ありましたけども、その消費地の方でも小さい市場にこう配って歩かなきゃいけない。こちらの方でも上手にこう配達する。ミルクラン的に配達するような仕組みが必要だっていうところは、確かに、この物流問題のややこしさ、やっぱり両方でこう固めていかなきゃ、集めていかなきゃいけないっていうのは、あるなっていうのは、教えていただきました。はい、ありがとうございます。では、大島さん、いかがですか。はい。先ほど、資産の部分ですね、まあ、それに対してもご意見いただいて、まあ、確かに影響の大きいところ、少ないところ、これはおっしゃられる通りあると思うので、そこはまたさらに深めていけることができるといいなというふうには、全体として思いました。で、もちろんそこで影響あるなしというところにあるんですが、やっぱり全体として、まあ、なかなかその物流のドライバーの厳しさだったり、集まらないということが、まだまだご理解いただけてないのかな。で、今回3300なり、まあ、3400の議論も各地ですね、3300というところも、所定が2024年の時間外労働の上限規制でいう960時間を守るにはそこが制限ですよというお話になっているので、ただただ結果先ほども出た通りドライバーやっぱり集まらないよねっていう理由の多くが、私はやっぱり労働条件が厳しいからだろうなというのを思っています。それは、もう前回今回もいろいろ出てきている通り、時間、まあ、分かりやすく言うと労働時間2割長くて賃金2割安いというようなことなので、単価が安い中でいかに、それでも人並みに持っていこうかとすると、私頑張って働きますっていう世界がで、それでこなされてきている部分も外数にあるのかなというふうに思っています。で、その3300のみならず、将来的には今他の産業、他の職種は上限規制720時間なんですね。で、ここにまで持っていくないと、労働条件が全産業並みにならないと、若い人たちを中心にこれから補充ができない。で、あとトラックのドライバーについてはおそらく、高齢化の問題も出てきますので、安全のことを考えたら、これは正しい言い方かどうかすいません分かりませんが、そこそこな年齢でやっぱり安全のが担保できないというドライバーさん使えない。したがってドライバーさん必ず辞めていく、業界全体ですね、必ず辞めていく層が出てくる。それに対して必ず補充ができるのかというのが、補充ができてこなかったのがこの5年10年ではないかなというふうには思っています。それは結果として私の推計の中でも労働、ドライバー数何をのデータ使うかというのはいろいろな議論が あるんですけれども、例えば、国勢調査でやるとマックスの時に比べるともうドライバー20万人減ってるっていう、ホワイト物流なんかの、データで示されてますけれども、まあ、そういう中ですので、やっぱり、持続可能な物流を行っていくというようなことにおいては、ドライバーの確保に向けて、これはすなわちドライバーの労働条件改善ということがやっぱりないと、これから持続可能できないかもしれないというところが共通の認識として持った中で、したがってもちろん3300、3400超えては超えることはこれからはダメなんですけれども、もっとその先まで見据えると、もう少し短くしていく。したがって特に今長い業界は警鐘を鳴らす意味でも、業種業態別に示すだとかいうようなことは有効かと思いますが、それでもやっぱり全体的に減らさなければ、今働いている人たちの、3300まで行ってない人層の部分にもですね、やっぱり影響を及ぼすような、まあ、周知、それから対応というものがこれから必要になってくるのかなというところを思わせていただいたところです。はい、ありがとうございます。19年に86万人、20年に84万人減っているわけですね。今大島さんがおっしゃられたように、
24年、30年にお年寄りがこれぐらいやめそうだと運転できそうもないぞっていうのはある程度まあ、分析できるかもしれない。若い人がどれぐらいこれまで入ってきてるのかということも賃金が上がった場合とそうじゃない場合でちょっと想定できるかもしれないね。まあ、その辺のやつを次回ぜひまたこう作っていただいてですね今日のやっぱりまた精度を上げたですね大変だというふうな数字をですね作っていただければというふうに思います。ありがとうございました。他いかがでしょうか。これまでの議論で、そういえば北条さん、北条さん、はい、北条です。いらっしゃいます。あ、はい、いらっしゃいます。なんかコメントあります。はい、どうぞ。卒業写真の撮影日に欠席しちゃった子みたいな風になっているかと思いますが、どうも今日のご発表さんの皆さんありがとうございました。それから大島さん、数字出していただいてすごく興味深く拝聴いたしました。私から持続可能性という意味から、道路貨物運送業で働く皆さんの収入というところに着目してお話をしたいと思います。我が社はずっと物流コスト調査というのをやってまして、1980年からやってるんですけども、今のフォーマットで。物流コストってなんで決まるのかなっていうのは私の長い間の問題意識でした。で、いろんなことやってきたんですけど、どうも相関が強いってどこかっていうと、荷主が物流コスト削減策やることでもなくて、道路貨物運送業の皆さんの収入じゃないかっていうのは結論がなんとなく今私の中で出つつあるんですね。労働組合の団体さんがありまして、何でしたっけ、全輪全行、そこがですね、道路貨物運送業の皆さんの平均道路貨物運送業の皆さんの年間平均年間手取りをですね、1997を100と指数化して出したデータがありました。でそれと僕らの物流コスト調査っていうものを相関取ってあげると、0.78 ぐらいですかね、 R 事情値で決定係数が相当強い相関が取れてます。で正の相関なので、道路貨物運送業の皆さんの賃金が上がれば上がるほど荷主の物流コストが上がるし、逆になればその逆になるという傾向が出てます。でそのデータが取れなくなっちゃったんで、その後厚労省のデータを使ってドライバーさんの労働時間とか、それから収入、月間収入だとか、あと時間当たり収入だとかいうので、やっぱ相関取ってあげたところ、時間当たり収入と今度はやっぱり相関が強く出るんですね。 R 事情値で 0.56 ぐらいでしたけれども、これもやっぱり正の相関が出てるんですよ。ということはやっぱり荷主の物流コストって90年代から2000年代にかけてずっと下がってきてたんですけど、荷主が物流コストを下げる努力したっていうよりも、多分過当競争をやってそれの原資をドライバーさんの収入で得てしまったという、それが結局今日の状況になったんじゃないかなというふうに考えてます。じゃあということでですよ、全産業並みに時間当たり収入ですね、道路貨物運送業の皆さんのなった時に、荷主の物流コストどれくらい上がるかなっていうことも、これもざくっと推定してみたんですけど、だいたい 7.5% ぐらい上がりますね。売上高物流コスト比率が100だったものが 107.5 になるという、そういう計算です。でそれをしてあげると、最新値が 5.70% なんですけども、仮にこれが 7.5% 上がると 6% 台に突入するんですね。それぐらいの感じです。だけど前回の時に僕話したみたいに、運賃と料金の分離をしようだとか、あと物流事業者側は LCC みたいなメニュープライシングやろうっていうようなことで、今世の中価格転嫁っていうのはもう本当に当たり前みたいに行われるようになってますけれども、本当にそのドライバーさんの働きを価格転嫁して荷主が払うとなると、まあそれぐらいのインパクトがありそうですねということです。多分その今日も初荷主さんへのお願い、着荷主さんのお願いっていうことが具体的に出てまいりましたけども、やっぱり基本的には払うものは払うっていうようなところを、どうやってそのみんなで当たり前にしていくかっていうのがとても重要じゃないかなっていう気が今しています。で私からは以上です。はい、ありがとうございました。北条さん、卒業写真の頭の上の方がちょっと写ってないんです画角の関係ですいません。いえいえ、経産省は荷主の味方で物流コストは安い方がいい。国交省は物流業者の味方で、なるべく運賃高くしてドライバーに賃金を払おうっていう。
まあ、そういう2人が今こう一緒に会議しているわけなんですけども、まあ、ここの検討会は荷主の協力を得てということで、まあ、まさにそこの、荷主の理解を得て上げていかなきゃいけないんですけど、お願いベースじゃやっぱりちょっと頼りない。お願いするとやっぱり人のいい荷主さんだけが払って、それに興味のない人は払わなくて、またなんか正直者が、あのね、損をするみたいな話になっちゃう。なんかもうちょっと構造的に、あの、システマチックにそういうのをやっていかなきゃいけないんじゃないかなっていうふうに、まあ改めて思うわけですけれども、まあ長年のその、荷主さんにとってのメリットが、物流業者にとってのデメリットになるような、そういうふうな話じゃなくて、なんかですね、持っていければいいというふうに思います。さて、他いかがでしょうか。何か今までの議論にまた参加して、はい。すみません、今の工場にですね、はい、あの、ご発言についてちょっと一言、あの、コメントですけれども、私もあの、なんですかね、物流のコストと、あの、ドライバーの収入を、あの、分析をしたことがあって、確かに非常に強い相関があります。で、あの、今のご発言だと、物流コストが何によって決まるのかと、で、ドライバーの収入ではないかということだったんですけど、私の観点からすると、ドライバーの収入が何によって決まるのかと。で、それこそ決まるのではないか。というのは、あの、結局、90年代からですね、あの、まあ、2000年以降、あの、日本人の賃金って、まあ、上がらなくなっていくわけですけども、ドライバーの賃金ってそれ以上前から上がらなく、はい、あの、下がっていく、はい。で、まさに物流日本の後から下がっていくわけですけれども、賃金が先に下がっていって、なんですかね、それでコストが安くなったっていうよりは、やはり運賃が下がっていったことが賃金を下げていったっていうふうに言った方がいいんじゃないかなというふうに私は思っています。ですので、なんですかね、ドライバーの収入に規定されて物流コストが決まるっていうよりは、じゃあなぜ運賃が下がったのかっていうのは別の要素があるんじゃないかと私は思っています。なるほどね。はい。以上です。はい。根本先生、よろしいですか。はい、どうぞ。根本先生、いいですか。はい。そうなんです。あくまでも相関で、因果関係っていうのがこちらでは分からないんですけれども、おそらく僕のこれ、推定ですけれども、90年の物流2法の改正で、4万数千社だった物流事業者が6万数千社になったと、1.5 倍ぐらいになったと。一方、その間、荷物が増えたかっていうと、それほど増えてないんですよね。となると、やっぱり荷物の取り合いになって、過当競争になったんじゃないかなっていうことなので。とか元を正せば、やっぱりその規制緩和でたくさんの人たちが増えちゃったってところが大きかったなと思ってます。で、まあ、荷主はそれに乗じて、ぬくぬくと物流コストを下げてきたんじゃないかなということなんですけど、これ、私、あれですかね、ファイル共有できますかね、こちらの環境で。できるかもです。お願いいたします。できるかもしれないですね。ちょっとお待ちくださいね。今これスライド見えてますかね。あ、見えてますよ。あ、見えてますか。はい、これグラフ下に2枚ありますけども、左側が平均月額収入です。で、右側が時間当たり収入です。で、出生はそれぞれ同じで、毎月勤労統計調査が厚生労働省になります。で、縦軸がジュールスでやっている売上高物流コスト比率で、2010年から2020年までの相関を取ってます。で、平均月額収入ですと相関見られないんですけれども、時間当たり収入で見ると、まあ、先ほど申し上げた 0.56 までアップするんですね。で、この水色のハッチのかかっているところっていうのが、それぞれの平均値プラスマイナス1標準偏差ですね。なので、まあ、ストライクゾーンといいますか、全サンプル、まあ、大した数ないですけども、7割弱が入るぐらいのところになってくると。で、そういう意味からすると、ものすごく興味深い動きしているのが、18、19、20なんですよ。18から19についていくと、売上高物流コスト比率はほぼほぼ変わらないんですけれども、時間当たり収入がバーンと大きくなってるんですね。で、続いて19から20何起こってるかというと、時間当たり収入は変わらないんですけれども、荷主の売上高物流コスト比率が上がってると。まあ、これ厳密に時間がどうなってるのかっていうのは分からないんですけれども、調査機関だとかなんかっていうのは調査に見ないといけないんですけれども、これから見えることは、まあ、何らかの形で給与を上げたんでしょうね。時間当たり収入を上げるということを物流企業の側でやられたと。それが1年遅れて荷主の物流コストの比率になってきたのかなというふうに読めなくもありませんねということであります。以上です。はい、これマクロとマクロのあれですよね。そうですね、マクロですね。マクロですね。うん、
なるほど。これまた後で共有させてください、情報。そうですね。はい、ありがとうございます。他いかがでしょうか。あ、はい、すいません、お時間がない中で、一言だけ今の話の文脈でコメントさせていただければと思うんですが、統計的に取れるかどうか知らないので、ぜひ取れたらいいなっていう話なんですけども、荷主からすると、売上高物流比率を下げたいわけですよね、当たり前ですけれども。で、まあ、海上運賃とか一旦横に置いておいて、トラックだけを考えれば、別に荷主は1台あたりのトラックの値段が気になるんじゃなくて、1個の商品を運ぶときのトラック代が、運賃が気になるわけですよね。だから当たり前ですけど、積載率が 倍になれば、1台あたりのトラックの値段を倍払ったって、売上高物流比率は変わらないわけですよね。だから実は、積載率が高い業界であればあるほど、もしかしたら売上高物流比率が低く、なおかつ給料が高いというふうになっても、本当はいい。だからそれが実は、どうしてもこの手の話って、荷主の会社さんと物流事業者さんの対立構造になりがちで、荷主の方にお願いします。だからその分、売上高物流比率上がっちゃうけど許してねって言って、許容してもらえるかしてもらえないかって話だと思うんですけれども、唯一無二の最大の解決策は積載効率だと個人的には思っていてですね、それが何かもしこう分析ができて、それをもとに、まあ、ある意味、荷主にとっても悪くない話だし、ドライバーさんにとっても悪くない話っていう形で持っていけると、一つ解決策かなというのが、まず一点申し上げたかったことです。で、もう一点だけ付け加えさせていただくと、とはいえ、長距離トラックのドライバーさんの問題って、距離が長いっていう問題を解消できない限りは、これは永久不滅に無理ですよねと。そうすると、多分リレー方式を考えるしか。多分なくて、その話をまあこの検討会で取り上げるかどうかは別にして、まあ、ちょっと論点としてはあるんだろうなというのが2つ目申し上げたかったところです。以上です。はい。リレー方式はどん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 今、普及してね、増えていってると思う。まあ、そのデータなんかはまた、紹介できると思いますけども、前半のね、積載率が例えば倍になりましたと、2倍運べるようになりましたよね。運賃半分でいいですねっていう、まあ、そういう荷主と物流業者のやり取りも考えられるんで、なかなかそこはやっぱり、なんていうかな、マーケットの中の この需給関係、がですね、どうなってるかっていうか、まあ、そこら辺もまた影響してくるかなというふうな気がします。あ、はい、根本先生、またよろしいですか。よろしいですか、ご上ですが。ありがとうございます。2つありまして、今の1つ目の積載効率と物流コストの関係なんですけれども、マクロで見ると、やっぱり積載効率が下がってる間に物流コスト比率も下がってるっていうことが起きてましたね。これで相関とか取ってないんですけども、どれくらい相関あるか分かんないですけども。積載効率は大体下がってますね。はい。それによって、物流コストが上がってる、はい、物流コストも下がってました。我々の調査です。あれ？あ、そうなの？そうなんですよ。ただですよ、相関をちゃんと取ってないので、回帰分析をして、どれくらいの決定係数かっていうのは分からないですっていうのがまず1つ目。で、2つ目なんですけど、これ、商慣行の話になってしまうんですけども、私、社建てっていう契約方式っていうのは結構悪さしてないかと思ってるんですよ。要するにトラック1台何時間でチャーターしちゃう、1日チャーターしちゃうと。200時間何時間あっても変わらないしみたいな話ですし、積載率何パーセントでも構わない。まあ当然、インセンティブとして荷主の側はたくさん積もうと思うかと思うんですけれども、なんかそんなところもちょっと悪さの原因のうちんじゃないかなというふうに思ってます。以上です。はい、ありがとうございます。関係省庁のからご出席の方、何かコメントはありますか？いかがでしょうか？あ、どうぞ。国交省の鶴田ですけど、はい、どうぞ。いや、非常にやっぱり東大切手の議論を聞いて、頭がだいぶ整理されてましたけど、私も今、小野塚さんおっしゃる時に、手を挙げようかなと思ったんですけど、一連の話って、こう、効率、が変わらないっていうふうになっちゃうと、ドライバーの収入と物流コストが非常にほぼ連動しちゃうっていう、そこに出口があるっていう意味で言うと、さっき根本先生から国交省、経産省と国交省の、あえてストレオタイプ的に言っていただいたと思いますけど、私も物流にお金払ってほしいなって思う一方で、なんていうかこう、やっぱりウィンウィンを目指したいなっていうのがもっと強くて、
でそこを目指すのが、まあ、効率性ということかなというふうに思っていました。それが多分冒頭で小野塚さんとか紫藤先生とかおっしゃってた、いろんな処方箋ですね。うん、処方箋で、並列でおっしゃってましたけど、人を集めるのにその賃上げっていう話が、結局そのいろんな、その他の処方箋と連動してるっていうことかなと思います。で、あと北川さんおっしゃってた話で、なるほどと思ったのが、これ、荷主側にこのインパクトを定量的に示すっていうんですね。今こう、ドライバーが何パーセント足りないっていうのを出してますけど、そこから多分、もう一歩進んで、どういう指標があるのか分かりますけど、例えば、なんかリードタイムが年間で延べ何日増えちゃいますとか、そっちの、物流事業者じゃない方の視点から考えたもの指標がないと刺さらないんですね。なんかドライバーが2割減りますって言われて、そう、だから、でも分かった。それでって、なんか、それでっていうところになんか、なるほど。でなんか僕ら、我々がそのお客様に入産側に話するときって、例えばコロナの時の事例、どれだけインパクトありましたよっていうのを数字で言うより、例えばロンドンのスーパーマーケットにこんだけ品物がなくなりましたよ。うん、こういうことが起こりますよと。リテイラーの皆さん、こういうこと起こりますよっていうのを言うと、もうマジかって言って、なんですかね、この定量も とても嫌わなきゃいけないと思いますけど、その事象としてこんなことが起こるんだっていうのが、グローバルでは結構起こったりするので、そういうのを出すと、初めて考えようってスタンスに言ってくれるのかなと。はい、ありがとうございます。はい。ん？じゃあ、以上です。あ、どうぞ。はい。経済産業省の茂木です。ありがとうございました。大変勉強になりました。やっぱり業界ごとにいかに可視化していくかっていうのはすごく大事だなと思いまして、生鮮食料品とか加工食品っていうのは非常に課題だっていうのはあると思うんですけど、一方では、製造業なんかも巨大なサプライチェーンを抱えていて、まあ、このサプライチェーンを前提にして、今の生産性を維持しているみたいなところもあると思いますし、先ほどのその在庫が必要かどうかっていうのは、まあ、ジャストインタイムなども含めて、それがサプライチェーンの実は骨格になったりするので、この辺のリスクをどう考えるかっていうこともあると思います。それから今、北川さんおっしゃった通り、何かあったときに、物が並ばない、来ないっていう実態は、実際に例えば災害なんか起きたときにサプライチェーンが進んじゃったりで、物が作れなくなるってことは現実に起きていて、どこがサプライチェーンのショックポイントなのかっていうのをその時に知るみたいなことも大いにあり得るわけで、つまりそういうリスクと、それから、というのをいかに可視化していくのか、現状何が問題が起きてて、これからどういうリスクが起きるのかっていうのを示していくことがすごく大事だなっていうのを実感しました。それからもう一つ、やっぱり今度はやっぱりこの研究会の立場ですが、持続可能っていうキーワードをどこまで共有できるかっていうことがすごく大事なのかなと思ってます。まあ、ESG とかいろいろ進んできて、まあ、CO2 とか環境の問題はスコープ3みたいなのがあって、まあ、自分たちが排出しているところだけじゃなくて、そのサプライチェーンも含めて、物流や何か何まで含めて、自分たちの責任範囲はどこまでなのかというのを、どれだけ意識してそこに投資ができるのか、あるいはそこを変えていけるのかということになると思うので、まあ、そういう意味では今いいタイミングになってきてると思うんですが、まあ、先ほどおっしゃったようにお願いってはやってくれるっていうことがすると多分まあ、そうはならないケースもあるでしょうし、あるいは大手は先に自分たちが囲い込むってことができるんですと、そこが顕在化してくるタイミングがどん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 後ろに倒れて自分たちは大丈夫ということになると思うので、やっぱ最初に申し上げたとおり、やっぱ業界ごとにどういうリスクがあるのか、現状どうなっているのかっていうのを可視化していって、これを製造業も含めた産業界にしっかりとこう認識させていくっていうのが大事かなというふうに思いました。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。お話の中に非常に興味深い話もありましたし、農産品とか加工食品が多分一番厳しい業界じゃないですかっていうのは非常に我々はこう身につまされる問題でもあります。そうですね。ちょっと別の話にもなりますけど、紹介してみますと、ブラフスミはまさにその、いろんな状況で、食料安全保障という言葉をですね、今、改めて問い直すみたいなことをしてるんですけども、今まで基本的にその、食料が足りないよねっていうことで、生産を増やしますか、輸入を増やしますか、見つけしますか、みたいなことで、
さらにその、ものがあれば、なんとかなるっていう、ある意味、非常に原始的な発想だったと思うんですけど、今むしろ、それをどうやって消費者の観光業のところに届けますかっていうところまで、本当に視野に入れていかないと、うん、そうですね、本当の意味での食料安全保障にならないんじゃないかっていう議論がありまして、そういう意味でその、多分私の将来もこの物流というものに対する意識というのは今まで正直非常に低かったと思うんですけど、でも先ほどその市場の話もありましたけど、そこのところをですね、まず自分を使わなきゃいけないっていう、すでに立っているので、そういう意味でものすごく貴重なご意見というかですね、参考になる話を聞かせていただいていて、それをちょっと親の政策に取り入れるのかということも、ただこのデータの物流の議論と並行してですね、考えていかなきゃいけないと思っていますので、まあ、進んでこういろいろお手をお借りする場合が多くあるので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。大体お約束の時間になりましたので、そろそろですね、この第2回の検討会をですね、終了させていただきたいと思いますけれども、まあ、今日はですね、改善基準告示の内容ですね、この2時間ばかりの会議で、完全に理解してかどうか、よく理解できてですね、なるほどそういうふうになってるのか、これは複雑な仕組みだなということを改めて勉強できたのは非常に私個人としては、良かったと思います。どうもありがとうございました。次回以降ですね、また、議論を深めていきたいというふうに思います。さて、ということで、事務局の方ですね、お返ししたいと思います。はい、ありがとうございます。本日は長時間にわたりありがとうございました。本日の、さまざまなご意見、出ましたけれども、特に、多くの委員の方で、共通されてたのが、この定量的なインパクトを、業種別とか地域別とか、そういった感じでもっと具体的に示せないかというようなご意見は多くの委員からいただきましたので、ちょっとまた大島委員ともご相談させていただきまして、またちょっと検討をしたいと思っております。大体以上でございます。あ、そうですか。はい、それでは最後に事務局より事務連絡をお願いいたします。はい、本日の議録に関しましては、事務局で作成の委員の皆様にご確認いただいた上で、経済産業省のウェブサイト上で公表する予定でございます。次回3回目の検討会、11月11日金曜日午前9時半から開催することとなりましたので、追ってまた詳細ご連絡いたします。はい、それでは以上をもちまして本日の議題はすべて終了いたしました。本日はご多忙のところご議論いただき誠にありがとうございました。ありがとうございました。